はい、皆様おはようございます。本日も全国各地にお集まりいただきまして誠にありがとうございます。これよりお願いします。さて、まだお見えになってない方おられますが、時間でございますので始めていただきます。さて、今日は泌尿器疾患を取り上げさせていただきます。泌尿器疾患に関しましては、昨年の8月の30日に昭和大学の福原井先生と佐々木先生に、がんを中心とした話と男性更年期の話をしていただきました。今日は、とても横浜から先生をお呼びしておりますが、とても充実した資料をさせていただいております。今日のテーマでございます。泌尿器科疾患の診断と治療、今日は自覚症状から考える泌尿器科疾患ということで、横浜市立大学附属市民総合医療センター泌尿器科事務局長、寺西十一先生をお話ししております。寺西先生、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。で、今から泌尿器科結構お話しさせていただきますが、まず泌尿器科って意外と医療者の中でも分からない方が多くて、意外とさっき言われたんですけど、いろんなことしてなくて、泌尿器科のがんですよね。それから今日お話の中心は尿の排尿障害の対応が、メインですが、それなりに少し良性疾患ですね、ED とか、最近だと女性泌尿器っていうことになってますし、それ以外にうちの科では、他の名前ではあると思うんですけど、腎移植とか、こういうところもやってまして、非常に意外と幅が広い、しかも外科的な手術もやりますし、内科的科技も扱いますので、特にそこら辺の分野に関しては、内科の先生方も、やはりこう、クロスオーバーして、当たるような心配になりますので、今日の講義が参考になればいいなと思います。で、今日は午前中お話しすることは、まず異常を理解するために正常を理解しないといけませんので、正常の排尿について、で、次に自覚症状、頻尿ですね、一番の頻度が多いの頻尿、で、次、尿失禁についてお話をします。で、最後にですね、結構尿道バルブのカテーテルとかを対応される方もいらっしゃると思います。一般的に排尿の管理について注意点等を講義したいと思います。正常排尿についてですね、これはベルギーの尊厳孔明ですけども、昨年学会に行った時に、まず下部尿路といいますと、要は膀胱と前立腺と尿路ということになりますが、下部尿路っていうのはおしっこを溜めるということを出すということですね、が中心になります。で、要は膀胱を出す力があるのは、実は膀胱のこの筋肉、排尿筋だけなんですね。ここはただ通り道でしかなくて、途中に括約筋、ちょうど尿閉塞角膜と呼ばれるところに、肛門括約筋と同じレベルに、尿道の括約筋があるということです。ここない尿道括約筋という呼び方がいますけども、それはあまり解剖学的にあまり大きな力はないので、メインはやはりいわゆる外尿道というのが、肺炎のコントロールで大きく変わります。で、一般的に正常の膀胱の容量というのがこの大事でして、400から500ということになっています。で、肺尿のこの神経なんですけども、まず肺に関わる神経、脳からこう神経がこう行くわけですが、大脳の肺尿中枢というところで常にこの腸の尿肺尿中枢が管理されています。要は抑制ファミリーですね。で、排尿の時はその抑制が取れて、排尿の方に神経が行くということになります。で、途中で交感神経中枢、オヌフカブというようなことなんですけども、こういうところを破壊して排尿、蛇口を開いて膀胱は縮むということで、になります。で、逆にですね、中心性神経、要は膀胱には知覚が2種類あるんですけども、要はおしっこをしたいだという感覚と、もう一つは膀胱炎とかですね、あとはなんか膀胱に炎症の時に生じる痛みだったり、膀胱の重い感じだったり、それが2種類神経があるんですけども、一般的には尿路上皮自体からアセチルコリンとか出して、それをしてこういう回路を通っていくんですが、簡単に言うと、遊髄神経ですね、いわゆる神経症がある、伝達速度が速い神経線、これが要は排尿のおしっこしたいなっていう感覚を伝える神経で、神経というのはいわゆる神外神経ですね。
無髄神経といってニューロンの、軸索にですね、神経症がないタイプです。神経症。これがいわゆるその膀胱炎の時とか、膀胱炎何か起こった時に痛みを感じる。これ2種類があるんですね。それの結果が中枢に伝えられるということになります。一部はその刺激から反射的に排尿に出てくるんだとか。で、この末端の状態がどうなっているかって考えますと、まあ、簡単に言うと膀胱には、コリン、M2、M3 という受容体がありまして、コリン受容体がありまして、β3 っていうのもあるんですが、まあ、β3 自体は実は排尿を出す方向には働かないんですけど、まあ、刺激をしないということで、間接的に、膀胱収縮に働かないということになります。だから要は、このコリン作動性の、刺激が入ることで、膀胱は一気に収縮をするんです。で、同時に、まあ、β2 ですね、β2 とアルファ1が遮断されて、蛇口が開くということで、おしっこがこう、スーッと出るということになる。では逆に、普段、まあ、人間の排尿のほとんどっていうのは実は24時間考えてみるとおしっこをする時間っていうのは合わせても5分10分しかないんですね。要は膀胱の毛で一番大事なのは食べることが一番大事なんですけども、まあ、そのことは今と全く逆なことが起きるんです。要はコリン作動性のところを遮断することで膀胱をリラックスさせて、プラス β3、これアドレナリン受容体の β3 というのを日本人が発見した受容体なんですけども、まあ、これが膀胱にあることが分かってまして、これを刺激することでさらに膀胱はリラックス。で、また溜まった時におしっこが漏れないように、アドレナリンの受容体の α1 と β3、これは前立腺と尿道に分布してますので、まあ、β2 は主に活躍菌ですが、刺激することで蛇口をしっかりしないということが普段、何も意識しない時はこの状態が起きていると。で、おしっこの時は前のスライドの通りに、コリンの刺激が入ることで全部を逆転して一気に排尿するというシステムになっています。で、これまとめますと、まあ、おしっこをしたい、排尿力、まあ、排尿力ってことは実際ないんですけども、まあ、排尿をアップ状態によっては排尿の方に抵抗移動した方がいいのか、また蓄尿の方に抵抗移動した方がいいのかっていうのは今の、ことを分かっていれば、まあ、簡単に分かりますね。例えばおしっこの排尿力をアップしたければコリン作動性の M2、M3 を刺激して、まあ、β3 は、まあ、これ薬ないんであれなんですけど遮断する。で、蛇口を広げる方向で働けばいいので α1 を遮断して β2 も遮断する。言えば、まあ、排尿力は蛇口が開いて排尿菌が収縮しますから排尿力がアップします。で、逆に、蓄尿力、おしっこを溜める力が弱い方におしっこの溜める力をアップさせたいということであればコリン作動性の、M2、M3 を、遮断して β3 を刺激して、で、蛇口を開く方向で α1 を、刺激して β1 を遮断し β2 を刺激するということです。で、まあ、これに対してお薬があるわけですが、β3 に関しては遮断する方向にはお薬はありません。で、まあ、排尿適用になる β2 を遮断するお薬もありません。ということで、この赤字で示されている、まあ、コリン作動薬または、コリンエステラーゼ阻害剤ですね、こういうお薬を使う。α1 に関しては、まあ、あと後ほどこれのお薬をもう一回お話ししますが、α1 遮断薬という、ハルナルとか有名なお薬がありますけども、を使うことです。で、まあ、おしっこが溜める力が弱いということであれば、抗コリン薬を使い、または β3 刺激薬というのが出てますので、それを使用する。で、まあ、これはα1刺激ってあんまり使うことはまずないんですけども、腹圧性の尿失禁とかでは、この活躍菌の β2 を締めるために、β2 刺激薬、まあ、これ喘息の薬とも保険手術薬が被るんですけども、を使う場合があります。で、まあ、ここでですね、これが疾患に入る前に、何が一番大事なのかということを整理しておかなきゃいけないんですけども、一番は腎機能の保持ですね。やっぱりこっち排尿が悪いと、結果的に尿閉になったり、腎母性腎不全に陥る方って実はいらっしゃるので、一番の究極の目的は腎機能を保持して、腎不全を回避、要は水腎症にしたりとか、腎不全を何回も繰り返さないようにするのが一番。ということになります。もしくは QOL の維持ですね。
ここにも書きましたけど、意外とお年寄り、あのバス旅行とか楽しみに来てる人が結構いらっしゃってですね、リタイア多いですね。あの僕ら外来で対応してお話を聞いてますと、あのおしっこのことが心配でバス旅行行けないとかですね、でむしろあまり外出行けなくなっちゃったりして、ちょっと気持ちもちょっと落ち込んでしまったりとか、あと夜間頻尿自体のせいで何回もトイレに起きるってことで不眠症になってしまったりとか、まあ、これは後でまたお話しますけども、ことがありますので、あのやっぱりおしっこって毎日のことですから、非常に QOL に影響すると。まあいくつかの報告では夜間頻尿とかが多いと、死亡率が上がるという報告もありますので、やっぱりこっちもすごい大事、まあ、昔はもうこれがメインでっていうことだったんですけども、最近ではこの QOL の意義っていうことに非常に主眼を置いて、診療当たるということが、多くなっております。で、僕らの泌尿器科の中ではですね、この下部尿路症状、ラッツって、まあ、このローワーウリナリーフラクトシンプトンラッツと呼んでるんですけども、まあ、この排尿症状を大体この7個に分けて、分離しています。ただ実際にはこの下の方のですね、性器用に関連した症状、まあ、骨盤脱ですね、あとは骨盤臓器脱ですね、あとはあのこういうなかなか対応が難しい症候群っていうのは、もう泌尿器科でも中には手が負えないような難しいものもありますので、一般的には、まあ、我々泌尿器科の専門医が対応するという形になります。皆さんがよく見るのは、結局この蓄尿症状、排尿症状、排尿後症状というところになると思います。で、患者さんちょっと古い報告なんですが、全国報告があまりないので、ちょっと10年以上前の資料なんですけども、患者さんが最もなる、あの気になる、先ほどの下部尿路症候群は何かというと、ダントツの1位はですね、夜間頻尿なんですね。夜何回もトイレに行くということが非常に気になるという方が多いです。で、2番目は日中の頻尿。なんか僕ら頻尿って普通はあの日中の頻尿も浮かべる方もいると思いますけども、まあ、夜間頻尿ってとにかく一番大事だということになります。あと女性がほとんどですが、複雑性の尿失禁。まあ、これもみんな加齢性の変化なんですけども、あと尿意切迫感ですね。おしっこしたい。急にしたくなって我慢が効かなくなるような、切迫したような感覚ですね。それからそれに伴って実際にあの尿を漏らして、おしっこを漏らしてしまうような症状というのがありますね。まあ、整理すると実は上位5位は全部蓄尿の症状なんですね。おしっこをうまく溜められないというところに関連した症状です。意外とあの排尿障害って聞くと、このおしっこの勢いが低いということをよく、感じてしまう方、メインなのかなと思ってしまうこともあると思うんですけども、実際にはこの蓄尿の症状というのがメインということになります。ということで、先ほどの、まあ、最初の初めに、今日はお話することは、示しましたが、まあ、頻尿と尿失禁、蓄尿症状に対する、それについて、これからお話をしていきたいと思います。まず頻尿ですね。まあ、これはあの太陽の月の絵描いてありますけど、大事なのはまず症状の確認ですね。今も言いましたけれども、まあ、中間頻尿で、日中の頻尿って何をもって頻尿とするか。まあ、8回以上、まあ、10回ぐらいまでは許容できると思うんですけどね。これで夜間頻尿ですね。夜間頻尿、夜3回以上が異常ということになります。どうしても年齢が上がりますと、後でお話しますけども、夜間尿量自体が増加するっていうのがちょっとありますので、どうしても夜、1回から2回起きてしまうのは、これ年齢が上がってくるともう致し方ないところがあるんですね。まあ、実際には病的という判断をするのは、3回以上ってことになります。で、実際その時にですね、まず昼がメインなのか夜がメインなのかってことも大事ですし、あとその時に症状がお腹がおしっこ溜まった時に下腹が痛いとかですね、また逆に出る時に痛いとか、あとはその先ほど言ったようなその切迫性尿失禁ですね、おしっこを漏らしてしまうようなことがあるのかとか、で、あと後でまたお話しますけども、夜間頻尿だけ、日中の問題なのに夜だけ多いよっていう方の場合には、夜間だけおしっこの量自体が多いということがありますので、これは判別が必要になります。まあ、典型的なあのいわゆる不活動膀胱という、まあ、OAB というんですけども、疾患では昼も近いし夜も近いということになることが多いです。ただこの症状をこの行き当たりばかりで聞いていると話が混乱してしまいますので、僕らは泌尿器科の専門医が大体この4つのスコアというのがありまして、このいわゆる問診票ですね、この質問票というのをこの患者が待っている書いていただくことが多いです。で、一つは QOL、ここは IPSS と呼ばれる、まあ、これ一応国際なので世界統一なんですけども、
前立腺の症状も少ないです。それから、先ほど言った活動膀胱に、特化したですね、 OABSS というところですね。であとこれがちょっと医療科などもちょっと知らない人もいるかもしれませんけれども、腫瘍下部尿路症状スコア CLS です。この4つを、使うことが多いです。 QOL のスコアは非常にシンプルでして、単に今の状態のおしっこが一生続くと、このままずっと続くと思ったらどう思いますかということになります。仮にですね、おしっこを夜5回、6回起きても別に昼寝してるし全く問題ないっていう方もいらっしゃるんですね。まあ今は別に満足であるとか、あんまり何とも言えないとかね、あんまりご本人気にしなければそれは別にがんとか違って予定疾患ですので、まあ、本人の満足度が一番大事ということもあります。でそれを確認するんですね。でもう一つ、前立腺、これ男性に限定、前立腺男性にしかありませんので男性が限定になりますが、ちょっと細かいちょっと申し訳ないんですけど、過去1ヶ月間の排尿状態を問診によって、するということで、20% より多いのか、2分の1より 50% に少ないのか、50% 以上なのかというところを、ほぼ 100% なのかということで5段階ですね。でこれで重症度がそのトータルの点数によって決まってまして、20点以上を重症ということになります。でこれは別項目で、排尿症と別に、ここ夜間頻尿がその回数イコールもう点数になるというふうになっているのが、iPS ですね。これ細かく字で書くとあれなんですけども、これ先ほど言ったその症状で大雑把に分けていくと、排尿後の症状、排尿が、日中の蓄尿症ですね、あとおしっこの理解が弱い排尿の症状、これ見てみると排尿の症状が多いんですね。だから排尿が出が悪いとか、そっちの方がメインということになります。あとお腹を力を入れておしっこですね。これはあくまでは前立腺肥大症に対するスコアなので、どうしてもちょっと排尿に関してはその排出症、おしっこ出る方の症状に関しての、問診がメインです。そしてこちらが活動膀胱で、先ほどもちょっと非常に煩雑だったんですけど、これは非常にシンプルで、もうこの4つしかないですね。朝起きてから寝るまで何回、日中の中間の排尿ですね、何回頻尿なのかですね。でそれから夜から夜間頻尿ですね。でこれが一番大事で、尿意切迫感、この要は活動膀胱という病気の診断自体が、他に診断基準があるんですけども、問診の3、この尿意切迫感が週に1回以上あるというのがポイントになります。それプラス、他に、これはもう2点入りますから、もう3点以上、問診3が2点以上で、プラス、何かプラスアルファで3点ですから、何か、だって夜もこれで、1回起きてたのに、これ、OAD になってしまうんですね。あと問診さんの週に1回以上起きますよっていうのが非常に大事ということになります。あと実際それで尿失禁を伴うか伴わないか、尿失禁を伴うタイプの活動膀胱はいわゆる重症度が高いということに一般的になります。でこれはその診断だけじゃなくて、例えばお薬を3ヶ月とか続けた時点でとか、1ヶ月ぐらい続けるとか、時期はいろいろあります。12週ぐらいが普通安定すると思うんですけども、この時点でどの程度改善したのかということで、またこの判定、効果判定にも使用するということが、多いです。で、これが下部尿路症状スコアってやつなんですけども、これは今いろいろガイドラインがたくさんありまして、男性下部尿路症状の、診療ガイドラインというところが、2008年に出まして、その時に作られたこの診療です。この ICS というのは国際禁制学会という、昔からあるおしっこのですね、排尿医療を扱う学会がありまして、それが、出している主要書で25項目のうち、症状率が高いものをですね、スコア化したということであります。でその中の主要症状3つと最も困る症状を選んでいます。ちょっとあれですね、お年寄りには難しいというか細かいんですが、こと細かに、要は、症状を、発することは可能であります。でそのこれ書いてても細かすぎてちょっと見る気なくしちゃうかもしれませんけども、
まあ、先ほど の OAB スコアと、OABSS と IPSS ですね、税理士スコアというのがこ う, うまく混ざられて作られています。であとはあの QOL のスコアがもう一個あるという、まあ、先ほどに挙げた3つをですね、こう網羅している感じですね。絵で言いますと、前立腺の方、QOL は QOL だけなんですけども、前立腺の方は、IPSS の方は、こういう排尿症状をメインに扱っている、日本神経。で、OAB のスコアは、こういう蓄尿症状をメインに扱っている。ただ、その膀胱の痛みとかいうことの症状が入ってないというのが今回の話でしたので、まあ、これを全部包括的に、しようというのが、CSS スコアなので、まあ、簡単に言うと問診症でこれをやってしまえばほとんどの疾患が大体どんな感じかって分かってしまう、まあ、自覚症状的かの判断ということになりますが、ね、まあこういうスクリーニングが非常にできると、ただまあ効果判定には使えません。だから一般的にやられることはこの非常にあのいろんな幅を持ったスクリーニングに適するこの CLSS をまずやって、看護師か患者さんに書いていただいて、まあ、また確認してですね、でその中で何がメインで困っているのかなっていうのを把握した上で、その疾患に合わせて、まあ、さらに今日時間の関係もありますので説明しませんが、それぞれまたスコアをする問診票があるんですね。それに関してまた経過を見て治療効果を判定していくという使い方をします。あともう一点はあのやっぱり前立腺スコアと言われると女性には使えないので、まあ、女性にも利用可能というところがしかしですね、今こう一生懸命話してきましたが、まあ、こんな細かい質問書までは実際の臨床ではちょっと面倒だしということになりますよね。で先ほどお話ししましたが、一番患者さんが気にしているこの下部尿路症状っていうのは何かということをもう一回立ち返ってみますと、やっぱり夜間頻尿ね、だからこのやっぱり上位5位に関しては少なくともそのスコア化しないまでも確認しておくといいのではないかというふうに思います。要は一つはだからおしっこのこと悩みがあると言われたら一番困ったら何かということをまず確認するということですね。それから先ほど言った下部尿路症状の頻度お悩みが高い順5個ですねに関してそれに対応する問診を簡単にしていただければ、まあ、なんとなくその病状病態というのは、推測できるのではないかと思います。これ夜間頻尿、寝てからトイレに何回起きますかと、あと日中ですね、日中の頻尿、おしっこはどれぐらい行きますかと、まあ、あと女性限定ですが、まあ、男性でも複雑性尿失禁というのはたまにいらっしゃいますけど、まあ、多くの場合は前立腺前垂の術後とかですね、ちょっと特殊な状況の方が多いので一般的にはもう閉経後の女性ということが限定されると思いますが、まあ、こういう漏れるがあるかとか、あとは尿意切迫感ですね、これ週に1回以上というのがポイントでして、これを聞くことによって先ほど言った活動膀胱の可能性があるのかないのかということを、聞くということですね。で、まあ、急におしっこが、我慢できる、まあ、切迫性尿失禁があるかとか、まあ、この5項目に関して、まあ、ここは女性だけですけども、確認していただければ、日常の臨床ではいいのかなというふうに思います。で次の段階ですね。で、まあおしっこのやはり尿尿か血尿があるかというのはどうしても確認しなきゃいけないことだと思います。なぜかと言いますと、やはり一定の頻度ですね、尿路感染とか膀胱炎とかですね、あと、膀胱がん、あと、まあ、他の子宮体疾患とか、腎疾患の可能性もないとは言えませんので、あとお話しますけども、腎疾患がどうしても尿の濃縮量が落ちたりですね、多尿傾向になると思いまして、多尿の結果、頻尿になるということになりますから、ここは外さない。まあ、一般的には鉄テープという訂正ですよね、これは簡単にできると思うのでやってもらうと思うんですけど、まあ、先月だったら、まあ、これ、まあ、午後お話しますけど、まあ、血液とか、膀胱炎とか、尿の腫瘍ということも考えなきゃいけませんし、まあ、尿とか糖尿病は分かるんですね。あと尿比重がやっぱり 0.05 未満とか非常に少ないような場合ですね、これはやっぱりちょっと退院傾向にあるんじゃないかということになります。あとやっぱ尿タンパクがあれば、腎臓内科の先生とかにも相談する必要が出てくるかもしれませんし、まあ、ウロビリ動源がすごい高ければ、まあ、便秘傾向の方はウロビリが上がりますから、あとこれが実はポイントでして、まあ小酸塩、テステープで白血球反応が出るかどうかっていうのを見てる方がいるんですけど、
あれはこの亜硝酸反応で、代わりにしていると思いますが、大腸菌では陽性出るんですけど、緑膿菌とかでは、陽性にならないので、テステープで、はっきりと陰性だからといっても必ずしも、尿路感染がないとは否定できないということが、覚えておく必要があります。先生、すみません、はい、見るって言うんですか？ NIL って言うから僕はテステープに出るんじゃないですけど、はい、何ですか？見る？ NILNIL、 大丈夫ですか？ちょっと今すぐそっと言えないので、また後日回答させていただきます。じゃあ話を始めます。あのヘモグロ尿酸血の注意点は、まあ、皆さんご存知かもしれませんけど、まあ、ヘモグロビン自体 の、 酸化作用ですね、利用してみられますので、還元物質が大量にあるとダメなので、あのビタミン C を飲まれているとあんまり腎性が、あと排尿した後時間が経ってしまいますと、もう酸化しちゃいますので、利用性だったりとか、陰性だったりしますね。なので、まあ、可能なら、まあ、なかなかあの一般のクリニック等でやるの難しいとは思うんですけども、まあ、可能なら陳さんまでやっといた方がいろいろ、まあ、間違いなく陳さんでも白血球が多ければ脳尿という診断になりますし、あとは上皮細胞、例えば扁平上皮が多数とか出る場合があると思うんですけど、あれは膀胱炎の回復期とかですね、慢性の尿路感染とかいうことがしますということになります。それからあともう炎症があれば、まあ、子宮体疾患だったりとか、まあ、小心臓であれば尿失禁があるということを、まあ、いろいろおしっこで得られる情報というのもあるということになります。そうです。既往症ですね。既往症についても確認、もちろん当たり前というのは当たり前なんですけども、まあ、神経疾患があるからやっぱりちょっとなかなか難しい場合があります。後でもお話しますけども、パーキンソンとかですね。あと、多発性のホップがあっての、排尿障害がある方ですね。あと、骨盤自体の手術、女性だと、子宮の手術ですね。男性では膀胱の手術、全然手術した後、ちゃんと放射線治療後っていうのも、いろいろ問題になっていくことがありますので、この場合は神経陰性膀胱の可能性がありますので、あまり難治性の場合があったんですけど、まあ、こういうのは泌尿器科の専門の医者に相談があるというのがメインかなと思います。あとやっぱりこの、いや先ほど何回か言ってますけど、ね、夜間多尿という原因がありますので、夜間多尿の背景に、なりうる糖尿病、高血圧、うん、あの慢性疾患ですね、インフルエンザがあるかないかということも確認する必要があります。で、常用薬も確認する必要があります。でまあ、神経陰性膀胱、まあ、いつかは先ほどどこの部位がやられるか、どこの中枢がやられるか、また末梢の方がやられているのかによって、パターンが変わりますが、いずれにしろ、まあ、下部の方がやられますと、尿意が喪失することが多くて、上の方がやられますと、要は、上部の脳の中枢からの抑制が外れますから、要は勝手に反応するようにして しまいますので。過活動型の頻尿になることが多いです。まあ脳、まあ、関係する脳血管障害っていうのがやっぱり頻度的には多いと思いますが、まあ、こういう水体外露症状に伴うようなですね、変性疾患とかでも、生じます。ただこの疾患はですね、なかなか頻尿科専門医でもなかなか難しいというところがあります。今も簡単にお話ししましたけれども、まあ、大脳梗塞等後で、中枢の方のダメージまたは、ニューロンが減ってしまいますと、今まで抑制してた排尿中枢が抑制効かなくなりまして、どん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 促進する方向になります。それによって、反応していくわけですが、ここで、ちょっと話を戻ると、先ほど言った過活動膀胱というのは、あくまで自覚症状で判断してますので、神経に異常があるということになってしまいますと、要は、まあ、その膀胱近くもいろんな程度で障害されてますので、自覚症状自体があんまり当てにならないということになります。ということは、要は科学的なよりは、まあ、いろんな生理検査も含めてですけども、そういうものを持って判定しないといけないということになりますので、なかなかそのやっぱり神経に障害がある状況下で、問診票頼りに治療していくということになるような可能性がある、活動膀胱ですね、そういう疾患というのはちょっと危ない。ということで、基本的にはこの過活動膀胱と2つ分かれているんですけども、
この神経陰性膀胱に関連するような疾患に関しては、ちょっと泌尿器科の専門 をするように一般的に言われております。ということで、一般の内科の先生方が対応するような、活動膀胱、その頻尿を呈する疾患ですけども、は、まあ、この下部尿路閉塞に伴うもの、加齢に伴うもの、骨盤底が弱いために生じるもの、あとは突発性と言われて、ものですけども、まあ、まあ一般的な OA ではほとんどこれなんですけど、を対応するという形になります。で、泌尿器科専門医では何をするのかというと、まあ、簡単に細かく話してもあまり意味がないので、簡単にしかお話ししませんが、神経陰性膀胱に関連する活動膀胱の場合は、やっぱりこの科学的にというか、まあ、うろ大と呼んでますけども、尿流動大検査といいまして、要はあのカテーテルを尿道に細いカテーテルを入れてですね、排尿するときの圧力とか、膀胱におしっこが溜まったときの内圧ですね、要は膀胱のコンプライアンス、要はおしっこが蓄尿したときの内圧が非常に高いと、二次的に膀胱から尿管に逆流を起こして腎障害を生じることがありますので、まあ、こういう数字化されたものを、判定した上でどういう対応した方がいいのかということを判断するということになります。で、お薬の確認と言いましたけども、お薬はですね、まあ、おしっこ出さない方に出すのを止めて、よくあのお薬飲んで風邪薬飲んであの尿閉になってしまうってよくある話だと思いますが、まあ意外といろんなお薬が、まあ、多くの場合この抗コリン作用またはあのアドレナリンですね、アドレナリン受容体を活躍を締める方向に働くようなお薬ということが、まあ、排出障害ということになります。で、蓄尿障害というのは逆にあの膀胱を刺激してしまうような方向に働くお薬ということになります。あのおしっこのお薬に関してはまた後でお話をします。で、これが実はあの毎回この回でお話をさせていただいているんですが、やっぱり残尿をやっぱり確認、まあ、エコーが絶対あるかというとまた難しいところかもしれませんが、残尿とか非常に大事なんですね。でこれ簡単にあのおしっこした直後にですね、患者さんに横になっていただいて、下腹部、恥骨のちょうど、まあ、上ぐらいで横に当てて、端子をこう下の方に潜り込ませますと、まあ、腸径でこうおしっこ残っている場合ですね、残っている場合はこうおしっこが溜まっている膀胱が見えますので、この横を測っていただいて、でこれは縦切りですね、サジタールで見ていただいて、これの腸径関係を測っていただいて、まあ、あの厳密には 0.×0.55 ですけども、便宜的には2分の1にしてます。だからこの長さを全部3つかけて2分の1にすると大体残尿量だということに、これはもう学会もそういうことになっています。で、まあ、男性ではついでにあのこの時にここら辺に前立腺が見えますから、まあ、前立腺の体積も同じ容量で測ってしまえば、一石二鳥ということになります。で、なぜ残尿が大事なのかといいますと、またあの排尿障害の症状に戻りますが、まあ、排尿障害、排尿というもの自体がおしっこを出すのと溜めるのがありますから、まあ、2つに分けますと、おしっこは出ない、ちゃんと出ない、おしっこは溜められない、この2つになるわけですが、実はこっち、どっちも頻尿という症状があるんですね。で、どっちもおしっこの 尿性が低下するという症状があります。でおしっこ漏れるって言うと、例えばあのおしっこがうまく出ないでちょびちょび漏れる、あふれ出るような尿失禁というのもありますので、例えば尿閉に近い状態で膀胱から少しずつもうどうしようもなくちょびちょび出てるっていうのが結構あの頻尿と間違われるんですね。蓄尿がおかしいタイプの頻尿と間違われるので、これ簡単にエコーをパッと当ててもらえれば、あ、残尿が多いからおそらくこれはこの人の、排尿障害はこっちがメインだぞということが分かるということになります。よってですね、まあ、症状お話だけ聞いてしまうとたまに間違えてしまうことがありますので、そういう意味でこの2つを大きく、要は あんまり排出障害が続いてしまいますと先ほども言いましたけども、その QOL 以外にもその腎臓の機能を守るということを主眼にしますと、やっぱりその慢性的に、蓄尿がされていて膀胱のやつが上がっているとやっぱり腎臓がダメージを受ける可能性がありますので、やっぱりそういう意味で残尿の評価は大事ということになります。で、あともう一点に注意しなきゃいけないのは、今のこれ何を意味するかというと、要は機能的に膀胱の容量が少ないという状態が2種類あるということですね。膀胱の容積は本来いっぱいあるんですが、残尿が多いために結局この部分しかおしっこは使えていないと、ということで結局、
まあ、機能的、要は自分がその膀胱をおしっこを溜める機能として使えているスペースがもう少ししかないというようなタイプの頻尿。あともう一つはその膀胱の近く自体が何らかの原因で更新してしまって、本来は溜める力があるのに、まあ、少し溜まっても行きたくなってしまうっていう、まあ、2パターンがあるということになります。でこれがですね、まあ、あのちょっとこれ神奈川県の内科の先生、まあ、近くの内科の先生が出してたんです、まあ、そういう今と言ったようにですね、おしっこは近いというから、まあ、抗抗輪剤、頻尿イコール抗抗輪剤みたいな感じで出したらですね、まあ、結果尿閉になってるんですね。これ600、排尿後で 600cc で、おしっこ1回で50ぐらいしか出ないんですけども、まあ、こういう状態でさらに抗抗輪剤出してしまうと、さらにおしっこ出なくなってしまいますので、下腹部、お腹がパンパンになってしまいますから、まあ、そういう場合はもうお腹見れば分かっちゃうんですけども、っていうような、状態があるので、先ほども繰り返しになりますが、残尿のチェックは、必要ということになります。で、1個はたまにですね、やっぱりあの膀胱がんですね、直径5ミリ以上の膀胱がんは、エコーで大体分かるということになってますので、まあ、あの膀胱がんを見たいということであれば、おしっこをためた状態でエコーをやるということになりますが、あともう1個、結石ですね。まあ、尿路結石、特に膀胱結石はあのいわゆるラムネ あのビー玉みたいな感じで中でゴロゴロしてておしっこに栓してしまうことがありますから、まあ、これも排尿障害の原因になりますので、まあ、そういうそれ以外の基礎疾患の発見にもちろん有用な場合もあるということで、まあ、1回エコー当てておくとあの非常にいいことも多いのかなと思います。で、あとこれはまあちょっと特殊な例ですけれども、これ実は膀胱なんですね。これはあの神経陰性膀胱の方で、まあ、あまり治療されてなかった方なんですけども、要はこれもう膀胱っていうのはこれ見てみると粘膜と筋層って2層に分かれてるんですけども、その一部の筋層がですね、弱いところできてしまって、これ憩室ですね、ここに飛び出していくんですね。これも憩室、これもあの神経陰性膀胱の慣れの果てで、こう膀胱の壁がボコボコして憩室を多発してくるっていうタイプです。こうなってしまいますと、もうなかなかお薬だけではちょっと治療するのはちょっと難しいということになりますし、まあ、こういうのを見た場合にはもうあの泌尿器科の専門医の方に送っていただいた方が対応が難しいのと、あの場合によってはやっぱり将来的に腎不全とかになって進展しまう恐れがありますので、まあ、あまりこういう膀胱の、形態がおかしいような、症例に関しましては、そうですね、メーカーの方に送っていただいた方がいいと思います。で、まあ、一般的にどれぐらいだっていうと、まあ、50以上、まあ、100以上の場合はもう絶対もう重症なの で特に110以上の場合はもうすごい非常に高い確率で尿閉になります。まあ、常に尿閉というわけじゃないんですけども、何かをきっかけに簡単に尿閉になってしまいますので、まあ、100以上は要注意ということになっています。でまたあんまり、残尿が多い場合ですね、もう残尿が200、300あるという場合は必ず、まあ、エコーがあれば腎臓にエコーを当ててですね、水腎症、水尿管症が合併してないかどうか、まあ、これがあるということは腎臓にそれなりにダメージが加わる、または将来的に腎不全に進展するリスクがあるということになりますので、確認する必要があります。でここでまあ一つ疑問が出ると思うんですけど、じゃあ寝たきりでですね、おむつ排尿している人はどうしたらいいんだということになると思うんですけども、何回かに分けて常にあのおしっこが300以上溜まっているような状態ですね。あとそのおむつ替えてから次替えるまでの間どれぐらいの時間があるのか、まあまあ排便してしまうとあれなんですけども、あのおしっこが出てるおしっこ側 あのおむつの様子を見てですね、おしっこのこの排尿感覚がどうなっているのかということから、あこのおしっこはちょっと残尿が多いんじゃないかなっていうふうに推測するということしかないですね。でこれが最後のステップなんですけども、排尿記録をつけてもらうというのは非常に実は有用で、まあ、患者さんによってはもう面倒くさいと言ってちょっとやらない人もいるんですけども、ただ、まあ、僕らこの FVC と呼んでまして、頻度尿量記録といって、まあ、要は何時に何 cc をおしっこをしたよと、で場合によってはその時に失禁をしたとかしないとか、あとこの時にその急激におしっこしたい感じが強かったとかいうことを、24時間つけてもらいます。で、大体ですね、あの100円ショップで医療利用のビーカーですね、あれ100円で売ってますから、500cc ぐらい入る、ビーカーを買っていただいて、
でこの紙を渡してですね、記録していただきます。でただ気をつけなきゃいけないのが、もともとちょっと神経質な方にこれを指導して、これをですね、次回外来まで例えば2週間とかずっとやり続けてこられると、その方ノイローゼみたいになってしまいますので、あの1回か2回24時間やっていただければいいというふうにいただければいいと思います。でこれによって1日の尿量が分かりますし、どういうパターンで排尿しているのか、例えばその午前中に固めてしているのか、いや夜中に飲むのかですね、あと1回おしっこたまる量が最大どれぐらいなのかというのが分かります。一番最初に言いましたけども、膀胱の容積は本来400から500ありますので、この人の普段使っている膀胱の容積はどれぐらいなのかなということが、推測可能になります。であとはその湿気のタイプですね、こういう我慢できない感じが出現しているかしてないかとか、あと知らないうちに出ているのかとかいうことも、診療にあたる上での情報になります。すみません、はい、先ほど排尿時のエコーで、はい、その50以上、100以上で、はい、排尿者が出たって判別するのは分かったんですけど、はいはいはい、逆に500以上溜まってれば排尿症がないって考えていいんですか。あの膀胱にも 500cc 以上溜まってればそれは蓄尿障害はないと。あ、そうですね、はいはいはい、じゃあ、あの見つかったらそれは肺障害になる。そうですね、はい、100円ショップでいる理由、あのあの食事用です。料理用です。料理用、今までちょっと発音があるんですけど、料理用の、あの多分今どこでも売ってると思うんですけども、メスシリンダーじゃなくてビーカーですね、 500cc ぐらいのがありますので、それを結構使ってもらうことが多いです。でこれ実際の排尿記録ですけども、まあ、こんな感じで、あこの方はたまると450が溜めれるんだなとか、まあ、夜は2回起きてるんだなということが推察されます。まあ、1日の回数は8回で、まあ、そんなに異常じゃないじゃないかということで、この人はそんなに、まあ、気にしなくてもいいんじゃないのって話がある場合もありますけども、でこの時に実際の量が出た場合に1つ2つチェックすることがありまして、まあ、あの1日の尿量が体重あたり40以上たまるってなると、多い40以上っていうことであれば、これはもう多尿っていうことになります。50キロの人だったら、2000ですね。あともう一つ、あの肺蓄尿障害の方の、推測になるんですけども、だから体重あたり4、要は50キロの人であれば、おしっこは200しか溜めれないよっていうことが、この表で分かれば、あ、この人はおしっこ溜める力が弱いんだなということが分かります。これ非常に大事な数字です。で、まあ、ちょっとまとめですけども、まあ、今排尿、まあ、これからこの後から具体的な病気のお話をさせていただきますが、まあ、症状を確認して、まあ、余力があれば質問票を使っていただきたいと。で次に、あの検尿ですね、まあ、可能なら陳さんもやっていただけるとより分かると。であと内服薬、排尿障害に影響を与えるような内服薬や、あとその骨盤の手術と、神経陰性膀胱の原因になるような疾患がないかどうか、あと腎疾患の合併の可能性がないかどうかということをチェックしていただいて、で、まあ、エコーでできたら残尿を確認、男性では前立腺肥大の可能性もありますので体積を確認。すみません、はい、あの先ほどの、はい、50以上が有意なんですかね、100以上が残尿、あ、残尿、はい、はい、で 500cc だと問題ないという意味はちょっとわかんないですか。あ、一般的な膀胱の容量が500というだけの話ですけど、はい、ということは排尿してないってことですか。そうです。だからもう完全にそれはもう、あの、異常ってことになりますよね。排尿後の500以上ってことになったら、もうこれは尿閉に近い状態でございます。はい。異常なんですか。異常です。はい。異常です。はい。あの、蓄尿と、排尿の異常と場合に負けた場合に、排尿異常がめちゃくちゃあって、蓄尿の力は問題ないよということを意味するということです。で、まあ、まあ、残尿50、まあ、100以上はまあ必ず泌尿器科の方の先生に紹介した方がいいと思いますし、繰り返しになりますが、神経陰性膀胱がベースにあるような場合には、やはりですね、で、まあ、骨盤の手術や、例えば泌尿器科の手術を受けているのに内科に来てもですね、それはちょっと無理だと思うので、それはやっぱり泌尿器科の先生に行ってもらった方がいいと思います。であと尿閉を繰り返す、血尿、まあ、これは午後またお話しますけども、こういうのがある場合もやっぱりちょっと泌尿器科に行ってもらいます。で内科の先生方が実際に対応する頻尿っていうのは、まあ、発熱のない尿尿がある、まあ、膀胱炎ですよね、まあ、これはちょっと午後お話させていただきますが、それ以外の頻尿、まあ、こういうことになります。
でそもそもちょっと話をちょっと戻していただいて、頻尿とは なぜなるかということですが、まあ、もうこれはもう入れ物と入れるもの、溶石のもの、溶石と要はその液体の量の関係でしかないわけですね。まあ、非常に量が多いか、おしっこの量が多いか、またはその先ほども少し話しましたけれども、膀胱の溶石が機能的だったり、機質的に小さい、またはその機能的によってもいろんな理由で、使える膀胱の溶石が小さいという、もうこの2つしかないわけです。で、多尿っていうのは一つやっぱりあります。で、やっぱり加齢とともにありますし、飲水量が多いということもあります。で、夜間多尿っていうのは、もちろん加齢でも進んでいくんですが、それの原因疾患っていうのもあります。で、膀胱の溶石が非常に減少するということで、先ほどちょっとお話した機能的なもの、で、機質的なもの。で、機質的なものってほとんどですね、これはちょっと普通の一般内科では扱わないような、神経陰性膀胱であったり、ちょっとこの、間質性膀胱炎というと難治の病気があるんですけども、まあ、こういうものになりますので、実際には機能的な膀胱の容量減少を扱うということになります。で、これらの原因が、ここに挙げられた過活動膀胱、OAB、あとは前立腺肥大症ですね、それから不眠、膀胱炎、あとは神経性頻尿というところになります。で、まず、丸1のですね、多尿の作用をまずどうしたらいいのかと。まあ、今までいろいろなってきましたが、お水をたくさん飲む、これはもうマスメディアとかでもですね、まあ、ちょっと前ですけども、よくドロドロ血がとかですね、言ってですね、脳梗塞や心筋梗塞を予防するために水いっぱい飲みましょうとかいうことを言ってますが、やっぱり飲みすぎも良くないんですね。やっぱり適度な量っていうのは決まってまして、まあ、決まってはいませんが、飲みすぎたらおしっこの方向に悪い方向が間違いないので、ですね。あと最近の尿崩症、尿崩症みたいな状態になる、それはその尿の浸透圧によってどんどん、多尿になるんですね。最近だとこの尿中にあえて糖を捨てるような、糖尿病の治療薬も出てますから、こういうのが悪影響する場合になると。あと、まあ、口が、まあ、年取ると乾きやすいというのもありますし、あと併用薬ですね、利尿剤、やっぱりサイアザイドとかどうしても血圧治療で使う場合もありますので、ありますが、あとポーコリンダですね、そういうのもやっぱり喉乾く原因になりますので、まあ、まずその喉乾くような背景がないかというのも必要です。まあ、とにかく先ほどのその排尿障害の必要な問診票、または排尿記録ですね、を見ることによって水分の摂取過剰があるかどうかっていうのは判断がつくと思います。で、先ほどちょっと言いましたけども、まあ、0.05 未満比重、まあ、大体比重ってこれ切り捨てて30倍にすると、まあ、尿浸透圧になるって言われますから、まあ、こんなものになると思うんですけども、まあ水の取りすぎかなということが、まあ、実際その日常その中枢性とか腎性の尿崩症に出会うことってまあめったにないんですけども、まあ、非常に尿比重が薄い場合、なんか何回とってもおしっこの比重が非常に薄いぞっていう場合には、やっぱり水が多いんだなってことも予想がつくと思います。はい、検尿でですね、はい、大リュートって来ることがあるんです、出ることがあるんですけども、薄まってるっていう意味なんですかね。もう一回お願いします。大リュートって、大リュートって、リリュートって、リリュート、比重の項目ですか。判定性のなんか尿検査ですけどね、まあ、大リュートってなんですけども、どうですかね、ちょっと僕も分からないんですけども、ちょっと多分その検、それは先生のところは鉄テープでなくて、中央に出されて、18万回くらいの尿検査の機械なんですけども、はいはいはい、あ、機械をお持ちなんですね。18万円くらいの安いやつなんですけども、大リュートってなってるんですけど、まあ、大リュートって薄まってるっていう、まあそうですね、はい、っていうのは尿崩症みたいに持っちゃってるのかなっていうのは。その時に出されてる比重っていうのは、比重とか出るんですか。出ないんです。あ、出ないんですか、数字が出ると分かりやすいんですけどね。ちょっと申し訳ない、ちょっとそのメーカーによって多少ちょっと表記が違うので、ちょっと正確な答えをお出しできませんが、じゃあすいません、続けさせていただきます。で、夜間尿量っていうのは基本的に寝る前に多分トイレ行く方が多いと思うんですけど、寝る前のトイレのおしっこの量は含まずに、起きた最初のおしっこは夜間の尿と判定しますので、まあ、寝てから起きてまでのおしっこのトータル量なんですけども、まあ、起床後最初のおしっこはこっちに入れるということになります。
でこれもいろんな定義がありまして、まあ、結構厳しいんじゃないかなと思うんですけども、夜間多尿指数、まあ、一般的に生理的な状態であれば夜間は抗利尿ホルモンが睡眠の深度に合わせて出ますので、普通は夜間というのは水分取れませんからおしっこは作らない、作る量が少ないというのが本来生理的な状態になるんですが、まあ、年齢とともにですね、その ADH の反応性が落ちてし、腎臓側の問題なんですけども反応性が落ちたりとか、いろんな多種の理由で夜間の多尿が増えてくるということが分かっています。なので若年者では、まあ、基準が厳しいと、まあ、年齢上がれば少し緩くなるということになります。で、夜間の尿量ですけども、だいたいこれ例えば50キロの人が 夜、500出たらちょっと多尿気味かなということに。ただこれもいちいちこれも知ら、これ排尿記録取ればこれ一発で分かるんですけども、できないっていう場合にはまあだいたい夜のおしっこだいたいどれぐらい出るか、体重簡単な基準としてはこういうのですね、1時間あたり 90cc 以上作ってたら多尿なんじゃないかっていう、夜間多尿なんじゃないかっていう定義があります。これ実際の排尿記録を着てそれをグラフ化したものですけども、朝6時から次の朝の6時まで、でこの方の場合も75歳男性、62キロですね。で、子孫は夜間頻尿ってことだったんですけども、これ見て分かるとですね、これため、大体もう夜の方が圧倒的におしっこの量が多いんですね。実際日中はまあ困ってないわけですね。そんなにまあ頻度も空いてますし。で、先ほどの指数を見てみますと、まあそもそも1日の量が多尿であるということが分かります。で、それからさっきのインデックスを見てみると、まあ、0.5、 要するに1日の半分夜尿の方が多いということですね。夜の尿の方が多いということです。 0.5 ってこと で、まあ、夜間の尿量も非常に作っているような、他の基準を見ても非常に多いと、まあ、この人は、まあ基本的に全体の尿が多い上に夜間多尿の結果が強い、それが、夜間頻尿の原因になっているというふうに判別されています、まあ、これ非常に排尿記録が有効な例だと思うんですけども、まあ、逆転しちゃってるわけですね。普通は日中の方が、押し込みが多いはずが、夜の方が多いということになります。で、まあ、高齢になってくるとだんだん夜間多尿になる原因、先ほどもちょっと少し言いましたけども、年齢が上がることによってだんだん腎臓の機能が低下して、尿出力が落ちたりですね、尿細管における、遠尿細管における、抗利尿ホルモンの反応性が低下するというのが一つ原因とも言われています。あと心機能が低下したりですね、あと生理的にですね、細胞外液が過剰状態に入りますので、要は寝て横になった時にですね、そのサードスペースからお水が戻ってきて血管内に、循環血漿量が上がるということも、それによって副次的に腎血流が増えて尿が増えるということがあります。あと高血圧も一定の頻度が増えてきますから、要するに日中非常に高カテコラミン血症の状態が夜間に安静になって、腎動脈が今までその締まっていたのが緩んでですね、夜間の方が腎血流が増してしまうという状態が起きるのも原因です。あと、まあ、ベースに加齢とともに、睡眠の深度が浅くなりますので、また場合によっては他の疾患等、また不眠症等はですね、睡眠障害がある場合にはそもそも夜間の ADH が、抗利尿ホルモンの分泌が低下するということが分かっています。で、他にですね、夜間多尿の原因になる疾患というのはやっぱり糖尿病腎症ですね。腎臓病では腎臓病の初期大体夜間の尿量自体が増えるというふうに言われてますけども、あと高血圧では、これナトリウム再吸収がですね、水質の血流が低下することによって起きやすいということが分かっています。じゃあどうやって対応すればいいのかなということになると思うんですけど、まずは飲水量をチェックして適切化に適正化しないといけないですね。だいたい尿量っていうのは、食事でも水分が入りますが、それがまあ不感常説と相殺されると考えて、まあ、おしっこ2000欲しかったら2000程度飲ませるってことが多いと思うんですけども、まあ、だから要はおしっこ2000を超えないように、まあ、飲水量も2000以下にしてねとか 1.5 リットルにしてねとか、体格に合わせてある程度飲水量をちょっと制限していただくということになります。であとは基礎疾患、先ほどの糖尿病等ですね、作用が必要になります。で、生活習慣何を是正するかというと、先ほど言いましたが、一つの原因にナトリウム排泄がちょっと低下しているというのがありますので、まあ、内科の先生なんで、内科の先生にこういうことでもありますけど、減塩指導、皆さん慣れていると思いますけども、減塩指導、あとは実は減量も大事ですね。
あとまあお酒、まあ、これ禁煙、まあ、こんなこと言うとだんだん患者さんに嫌われちゃうかもしれませんけども、まあ、治すためにはこういうことも少しベースとしてですね。で以前ですね、あの夜間頻尿を減らせる目的でロキソニンとかを飲ませてるのがいいとかいう報告もあったんですけども、これ実は非常に危なくて、僕も経験あるんですけども、要は本来生理的には出さなきゃいけない水がその時間帯に出なくなっちゃいますので、結果的にはですね、心不全が悪化しちゃう可能性があるんですね。なので、まあ、それはちょっとやらない方がいいと、まあ、確かにあの夜間の尿が減るんで一時的に患者さんは良くなるんですが、全身の方に悪影響が出てしまう可能性があります。禁煙はどんでいいですか？禁煙はですね、後でもちょっとお話ししますけども、あの血圧とかあとメタボリックの要素が膀胱の方に悪い影響を与えるんですね、はい。はい、で次、過活動膀胱。このまず多尿を除外した上での過活動膀胱という方の対応になります。先ほど言いますと、基本的にはこれはあの膀胱とかいろんな他の膀胱がんとか膀胱炎とか結石とかそういう領域は除外した上での、まあ、先ほど言いましたが週1回以上の尿意切迫感がある状態ということになります。で昔はですね、あのもう膀胱の中に管を、尿道から細い管を入れて膀胱の内圧がどう変化するかとかそういうのを見た上で、過活動膀胱とかですね、まあ、排尿筋過活動っていうのが、大事だというふうに、まあ、これは要は腎臓の機能を守るのみを主眼とした昔の考え方ですけども、2002年にやっぱりその QOL が大事だということで、もうこの自覚症状をメインに、診断し治療していこうということに、変わったっていう背景があります。で、まあ、全国統計がですね、まあ、古い10年以上前にしかやられてないんであれなんですけども、まあ、その当時ですね、まあ、OAB が大体810人ぐらいいるだろうと、810万人程度いるだろうと言われたんですが、まあ、その人口構成比がそのままの比率変わらないとして推察すると、まあ、今1040万人程度いるのではないかというふうに言われています。まあ、ただこれ結構、まあ、トイレに見る昼に8回以上っていうのはちょっと微妙だと思って、まあ、まあ尿意切迫感が1週間に1点以上あるとした場合にはやっぱり80歳だとまあ4割近くいるということになります。まあ、50歳以上では男性で7人に1人、女性では10人に1人存在するということになります。また頻尿という中のまあ多くの部分を多分 OAB が占めてはいるんですけども、この OAB の中でも、先ほどもちょこっと言いましたけども、湿疹があるかないかって非常に大事で、湿疹があるタイプというのは基本的に重症です。なかなか対応が難しい場合があります。だからまあ少しあの皆様方も今から説明するお薬を使ってですね、対応した場合、やっぱり湿疹があるような場合にはちょっと難しければ早めに泌尿器科の方に、相談していただいた方がいいと思います。で、先ほども示しましたけど、まあ、上の方 の, その神経的な問題が明らかにあるような場合は、泌尿器科の方の対応になりますので、そのいわゆる神経陰性的なものがはっきりしないですね、ノンニューロジェニック、OAB というものが、一般診療的には対応する形になるとは思うんですが、でこれもいくつか原因があるんですけど、あとでも言いますが、男性の場合にはやっぱりその前立腺肥大症ということの存在自体がこの過活動膀胱の影響を与えているということがありますので、その対応が必要になります。まあ、で多くの女性の場合にはそういう男性みたいに前立腺みたいなのがありませんから、まあ、突発性の方がいいかもということになります。そうすると、ニューロジェニックブラッドは先生方が診断するんですか？例えばあの簡単に言うと、先ほど言いましたけど、神経疾患が明らかにある場合ですね、脳梗塞の既往がある、またはそのパーキンソン病があるとかですね、あとはその膀胱自体、子宮の周りをいじったような手術液がある場合っていうのは、もうそういう OAB 症状があった場合は、まあ、先生方で対応するよりはもう最初から神経陰性膀胱の可能性が高いということで、なんとなく例えば検反射を見たりとかっていうのはなんか泌尿科の先生がやるような感じしないんですけどね。あ、まあそうでしょうね、はい、はい、視覚障害とかね、まあ、僕らはどうしてもその膀胱のところだけ特化して治すところがありますので、実際その全身 の, その診断っていうのはある程度内科の先生でっていうところになるかもしれませんし、必要があれば僕ら、まあ、大学病院とかであれば神経内科とタッグを組んで治療に当たるという形になると思います。
神経性膀胱も過活動膀胱も蓄尿障害に入るわけですね。どこのレベルでやられるかによりますが、蓄尿障害が多いです。はいはい。でこの OAB はただ原因があんまはっきりしないといってもやっぱり原因があるんですね。で一つこの4つが大きな原因であります。で部分的な助神経、先ほども少し言いましたけども、その神経、脳の神経も含めてですね、年とともに減っていきますから、それが一つですね。あとはこの排尿時の高圧といって、まあ、これ前立腺肥大症に多いですけども、要はおしっこするときに膀胱の中が異常にかか伸びきって中から圧力がかかりますから、その時一時的に膀胱壁に虚血が起きるわけですね。虚血細管流モデルと最近よくいろいろ言われますけども、それによって、まあ、膀胱の神経がダメージを受けているということが分かっています。それによって排尿菌を支配している神経密度が低下するというので、要は、膀胱の平滑筋自体は自律能を持っていますから、上からの神経の支配が減れば勝手に動くようになってくるわけですね。だからこれが勝手に動くその、放心状態に入ると。要はその排尿、まあ、男の方が多いですけども、前立腺肥大等で排尿時に圧力が高いと、それによって二次的に膀胱の神経にダメージを加えられて、どんどん全あの筋肉が上がっていると。でもう一つ、年とともにこの筋肉自体もこの、まあ、筋肉っていうのはあのタイトジャンクションでくっついてて、それが神経を伝達して、隣が収縮すると隣も収縮するという形でこう伝えていくわけですが、この接合が異常が加齢とともに進んでいくというふうに言われています。あともう一点ですね、今言ったその、まあ、いろんな種々の原因で膀胱に、まあ、刺激、また虚血みたいなのが起きてしまう。まあ、虚血っていうのはその膀胱のおしっこの時だけじゃなくても、あの先ほどの先生から質問があったようにですね、あのメタボリック的な要素、高血圧、特に内腸骨動脈の動脈硬化が進めば、それはもう膀胱内の虚血が進むってことになってしまうんですね。どうしてもあの CT とか見ると分かると思うんですけども、あの大動脈の、石灰化っていうのは大体あの分岐部、それから内腸骨領域に結構高度に出てくると思うんですけども、年とともにそういうのが進むことによって、やっぱりそういう膀胱への虚血っていうのが大きな問題になってくる。そういう意味ではその禁煙とかそういうことも関係してくるということになります。まあ、いろんなケミカルメディエーターがその出ることによって、 C 繊維、さっき言ったそのニューロンの中、ニューロンの軸索にですね、あの神経症を持たない、まあ、ゆっくりした神経伝達スピードなんですけども、要はその侵害刺激を、メインに伝える C 繊維っていうのが非常に体の刺激が増えるっていうことが分かっています。で、あとはですね、あの一番最初に言ってしまいましたけども、あの脳梗塞等、または、まあ、年齢ともに脳の大脳のニューロン減ってくるわけですから、それによって、下部の抑制、排尿中枢の抑制が減って、先ほど説明したような、まあ、脳梗塞モデルに近いような状態、この4つが大きなこの OAB の原因というふうに言われています。まあ、いずれもどうしてもちょっと年齢の増加がベースということになります。まず、あ、で示しますと、まあ、急進路、まあ、ちょっと絵がこっちの方が分かりやすいですけど、まあ、頭から上位中枢からの抑制が減って、で、まあ、膀胱の虚血ですね、これにはその先ほど言った前立腺肥大症みたいな、おしっこ出すときに膀胱の圧が高いということプラス年齢ともですね、動脈硬化ですね、それによって膀胱の虚血っていうのがベースにあって、それによって種々の、炎症によってケミカルメディエーターの刺激で、普段は黙っている、まあ、サイレントな神経である、その膀胱の侵害刺激を扱うような神経が更新する、それの、排尿反射によって、膀胱壁の障害が排尿の方を、更新するように働くと。でもう一つはその部分助神経だったり、もう筋肉自体が老化の変化によって、平滑筋細胞一つ一つがですねによって、自発的に、縮んでくる力がアップするということが原因ということになります。でまずこれも薬物なんで非薬物ですけども、今も言いましたけども、その膀胱内の虚血っていうのが一つの原因で、動脈硬化っていうのがやっぱり大きく絡んできますので、やはり減量ということになります。あと膀胱訓練は一応このガイドラインではありまして、エビデンス A になってるんですが、まあ、あのなかなか膀胱訓練って我慢をちょっとしなさいっていうのもあるんですが、まあ、結果的にその膀胱我慢してるときって非常に膀胱が収縮して膀胱のやつ上がってるので、
あんまり繰り返すと、その虚血っていうがん、観点に立ちますと、僕はあまりいいとは思ってません。やるんであれば、あの定時排尿といって、時間を決めて、もうそのおしっこが、尿が出る前でもいいので、もう3時間とか2時間とか、時間を決めトイレ行くようにしなさいという訓練の方が、まあ、理にかなっているのかなというふうに思ってます。あとは同じように、あの便秘。これはあの男性では特に膀胱の後ろ側に直腸がありますから、直腸性の便秘ですね、出口で渋滞を起こしているような便秘の場合は膀胱の圧力を上げる方向に働きますので、それも良くないですし、あと下半身の方、これはまあ寒冷刺激自体が排尿反射を、あの多分寒いとおしっこ近くなるとかそういうことなんですけども、排尿反射を促しますので、まあ、下半身を保温しましょうということですね。まあ、運動とかどちらかというと先ほど言いましたけど、メタボリックなところの要素が強いというふうに思います。神経刺激とやられている先生もいますけども、これはなかなかこの病院によってそれぞれで、まあ、効果もちょっと、効果あったりなかったり、ちょっと今のところ科学的なエビデンスはちょっとあまり、はっきりはしたものはないです。まあ、やってる先生はいいって言いますし、やってない先生はわからないとしか答えはないというのが実際のところだと思います。で、実際のお薬はどういう、何を使うかというと、まあ、まず8週間投与していくんですが、まずは抗コリン剤。で、先ほども少し言いましたけども、前立腺肥大症があるかないかによってやっぱり対応は変わってくるんですね。前立腺ない肥大症ない男性、あと、まあ、まあ簡単にその尿性のおしっこの勢いが悪くないとかですね、うん、人の場合には、まあ、女性と同じ抗コリン剤はまずいく、または抗コリン剤が合わない、使えないって人は、ベータ3っていうのを使います。まあ両方合わせて使うっていうのもあります。で、前立腺のある男性の場合にはまず、アルファ1の遮断薬、まあ、ハルナールとか、また後で言いますけども、そういうお薬を8週間投与して合格するになります。で、それプラス、それでもやっぱり湿疹があったりとかいう場合には、抗コリン剤を出したり、まあ、上に順位とかですね。ですね。あと、もう男性の場合には、それ以外に、これはもう前立腺肥大症の治療の方のになってくるんですが、あのそういう前立腺体積を小さくしてしまう薬とかですね。あと、あのこれはあの NO ですね。NO を増やして、これバルフィナゼルとかいろいろ ED の治療にも使いますが、最近前立腺肥大症に適用が通ったので、まあ、これはまた後でお話します。まあ、上の方だけ今見ます。5アルファ還元素ってよく飲まれてると思うんですけど、はいはい、これは安全で、安全ですか？安全です。安全、はい、ただあの2種類、後でお話しますけど2種類ありまして、あの AGA ってあの男性型のあの髪の毛に効くプロフェシアっていうのと、前立腺の方に使うアボルブっていうのがありまして、アボルブ、はい、アボルブは安全です。アボルブは安全です。ただあのあんまり若いうちから使うのはお勧めできないですが、はい。ただあのまたその後でお話しますので、妊娠の精子の問題ですね。若いうち使わない。いや違う、あのがんの問題です。要はあの PSA、5個で話すんですけども、PSA の検診をマスクしてしまう恐れがありますのと、がんの発生って下げるんですが、結果、悪性度の高いがんが多いという報告があるので、長期の投与での安全性というのはまだちょっとよく分かってないところがありますので、ある程度年齢の高い方ということがやっぱり、はい、じゃあ次、まあ、先ほども言いましたけども、抗コリン薬というのは、まあ、ここの本来、膀胱を収縮するときに働くコリンの状態 M2、M3 をブロックすることで、収縮する方に働く、男性の弛緩する方に働くということですね。で、β3 というのは直接、これも交感神経から来て弛緩する方向に働きますので、まあ、先ほども最初に言いましたけども、β3 を刺激してコリンをブロックすれば、まあ、膀胱は、縮む、弛緩すると、おしっこが溜まりやすくなるということです。で、これが今ある薬ですけども、日本である薬で、抗コリン薬ですね。ポラキス、バック4、デトルシトール、ベシケア、ウリトス。まあ、ウリトスとステープは同じ薬なんですけども、トビエースということになっています。で、まあ、一番古い薬はこれなんですけども、ポラキスっていうのは、非常に半減期が短いっていうのと、まあ、一番最初の、抗コリン薬なんで、が長く使われてたんですが、これブラッドブレインバリアをですね、肝代謝されたものがですね、通過して認知障害を起こすんですね。子供とかはですね、子供でも使う場合あるんですけど、僕も実際中間頻尿とか異尿ですね、おしっこ漏らしたのが多くて使ったことがあるんですけども、これやめた途端に成績が上がったとか言いま
実際問題これある程度やっぱり本当に影響があるみたいです。だから大体まあポラキス使うことはほとんどなくて、大体もうバップ4以下このくらいの薬を使うことがあります。でまあ特徴はですね、まあどれが受容体選択性ということを皆さん、それを売りにしてます。で特にベシキアズが一番半減期が長いんですが、定常状態なのに2週間かかりますので効きすぎちゃう場合があるんですね。それだけちょっと注意する必要があります。でトビエースっていうのはデトルシトールがこのシップの多形ですね、肝臓 の、 あのチトクローム P450 の、代謝の遺伝子によって、人によってそれが多い人少ない人いますので、その影響を受けて効く人と効かない人がいたので、その影響を受けない形で改良したのがトビエース。だからまあデトルシトールに使うことはまああんまりないですね。まあ、ほぼ同薬というか、これの進化版がトビエースになりますので。ということは、実際にはバップ4、ベシキア、ウリとしてトビエースというのを使うということになります。でただ、一つですね、このポラキスも実は今最近改良してきまして、ネオキステープという貼るタイプのものが出てます。これオキシブチニンで、これポラキスの一般名ですけども、これを下腹部に貼ることで、経皮吸収型にするんですね。で先ほども言いましたけども、ポラキスの場合は、肝代謝産物が認知機能に影響するので、要は経口摂取した場合に最初に肝臓を通過することで、その悪いものができるというわけですから、経皮吸収にすることによって、その多くの全てのものがすぐ肝代謝を受けないということで、まあ、一応これも効果があるということです。まあ、これヨーロッパでよく使われていた薬みたいです。で特に僕が使った感じですと、もう膀胱の違和感が強いとか、豚用みたいな形で使われるっていう使い方もありなのかなというふうに思っています。ただ弱点はかぶれるので、まあ貼る場所をこうローテーションしていかなきゃいけないとか、ちょっと毎日使うにはちょっとあんまり向いてないんじゃないかなというのが正直な意見です。でバックボタンは細流があるので、まあそれがメリットですね。あと実際この3つがまあ新規の高効輪薬で使われますけども。先ほど皆さんベシキアがちょっと要注意で、結構皆さんベシキア使う方聞くので多いんですけども、特に高齢者の場合は少ない量で始めませんと、これが原因で残尿がすごい増えてしまったりということがありますから、先ほども言いましたけど2週間ぐらい経ったら一度エコーでチェックした方が本当はベストだと思います。あともう一点、逆にですね、ここら辺はみんなロングアクティングってことをメインにしてたんですけども、こちら逆にですね、まあ作用時間短いということで、例えば日中だけとか夜だけどうにか頻尿を抑えたいという使い方が可能ということで、むしろその半減期は短いということを売りに、使っているということです。まあ、この以前の高効輪剤に比べればいずれも副作用は少ないんですけども、ただやっぱりちょっと副作用はあります。これも子供に、子供だとお母さんがしっかりちゃんと記録つけてくれるので、非常に分かりやすいデータが取れるんですけども、これはお子さんの OAB だったんですけど、まあ、日中起きてこれもうおもらしね、するんですね。このおしトイレっておもらししてて、お子さんの場合はちょっと皆さん見る機会ないかもしれませんが、膀胱の容積が大体年齢プラス2歳かける25ってことになってますので、8歳の女児だと 250cc ぐらい溜まってる200なんですけど、もう100も溜まんないような状態でおしっこ漏らしちゃってる。これ別にこの子も神経的な異常は何もないんですけども、まあ、3ヶ月間ですね、この子の場合バップ4を飲むと、湿菌が消えて、まあ、だいたい膀胱容量の100を超えてくるのが出てくるというような感じで、まあ、だいたい半年から1年ぐらい、場合によっては続けると、お薬をテーパーしてやめても大丈夫ということが多いです。すいません。はい。結局、じゃあ、短いやつにはウリトスを使って、はい、それ以外はバップ4を使うのが安心という感じですか。まあ、バップ4か、まあまあ、ベシキア、あとはその一番下トビエース、ね、長いロングスパンで使うのが安心ですね。はい、はい、その、まあ、バップ4の方が安全ということですか。ただその効果的な側面から言うとベシキアとかトビエースが強いのでと、はい、いうことになります。それからすいません、あと、はい、過活動膀胱の中に、はい、大脳が入れた場合の神経陰性の過活動膀胱というのがあるんですね。はいはい。だから過活動膀胱と神経膀胱というのは大脳が入れた部分ではちょっとダブルですね。そうですね、はいはい、分かりました。それが全く別物というわけではないですね。はい。どうしてもこの過活動膀胱と診断自体がその症候をメインにしているので、どうしてもオーバーラップしてしまうんですよね。はい。すみません、僕の夜間頻尿の時は、はい、はい、ウリトスでいいんでしょうか。あ、バップ4を使います。なぜかというと、細流がないんですね、他の薬剤は。あ、まあまあまあ。はい。であと保険も切られてしまいます。あ、いや、それも同じなんですね。バップ4だけで。はい。
ポラキスも使いますけど、ポラキスは先ほど言ったようにちょっとあんまり副作用が多いのでお勧めします。はい、最優耐久期のあたりはどうなんですか？ですね、これ大体大雑把なもので、大体9歳、学童以上しかちょっとまず使えないんですけども、10ミリです。はい。30キロ以上あれば20ミリまで可能。大人と同じ量いけます。何時ごろ使うんですか？もうこれ朝1回でいいです。この中間インに、あ、これもうこれ、これ24時間効いちゃう薬なんで。あ、そうですか。はい。寝る前じゃなくて。はい。ただその、例えば夜間のみにメインに症状があるんであれば、夜だけでもいいかもしれませんけど、この提示した事例は昼も失禁をしてたので、なるほど。はい、朝も飲んでるって感じです。はい、例えば夜尿症に対する対応であれば、夜飲ますっていうのも一つの手だと思います。じゃあこれ、夜の場合は半尿でも可能かもしれない。そうですね。はい。はい。で、先ほどでもお話ししましたけども、認知機能に影響が出る可能性があるので、やっぱりちょっと認知機能というのはやっぱりちょっと、まあ実際そんなに多く出ることないので、まあポラキスはやめた方がいいかなっていうことぐらいしか言えないですけども、まあ、可能性があるってことだけはちょっと頭に入れる必要があります。で、あとは半減期の長い抗コリン剤、ベシケアとかでは、やっぱ最初から2.5から始めればいいんですけど、いきなり5ミリで始めてしまいますと、遅れて尿閉ということがありますので、ちょっと気をつけた方がいいと思います。で、男性の場合にはですね、やっぱりいきなり抗コリン剤使いますと、前立腺肥大症があった場合には、やっぱりいきなり尿閉になっちゃう可能性がありますので、先ほども少しお話ししましたけど、前立腺を肥大症のある活動膀胱の場合には、ちょっと別扱いで、まず前立腺の方の治療をしようということになります。で、これは抗コリン剤で何を狙っているかということなんですけども、結局、膀胱の排尿菌のこの M2、特に M3 を狙っているので、そうすると、どうしても、この調節障害、かすみ目、あと、唾液腺にもありますので、異常な乾きます。あと、便秘気味になります。で、薬の副作用に薬で対応するともまたおかしい話なんですけども、あんまりひどい場合には、ちょっと正直言うと、ちょっとお薬を変えた方が、いいんじゃないかと。チューインガム食べろとかいろいろあります、ね。便秘に関してはもともと便秘の方もいらっしゃいますので、歓迎剤等を調整するということになります。でですね、これがベータ3っていうベタニスですね。これも多分内科の先生一番好きなのは多分これだと思うんですけど、なぜかと言いますと、これ尿閉にならないんです。残尿が多くても、これは排尿時の膀胱収縮だけにしか影響出ませんので、残尿を増やさない、副作用は少ないということですね。でただ天部分上ですね、その性腺萎縮の可能性、これラットとかあるんですけども、あって否定できないので、いわゆる若い人にはちょっと使えないという弱点があります。だから最初は大体閉経後の女性の OAB に使うということがメインで作られた、薬剤ですが、最近ですね、やっぱり抗コリン剤の作用と違って狡猾とか便秘にならないので、非常に使いやすいっていう点から、このベタニスと薬を使うっていう方が結構多いです。ただ、先ほど言いましたけども、若い方には使えないっていうのと、あと、どうしても効果がマイルドですね、おしっこを漏らしてしまうようなタイプの OAB には、ちょっと効果があんまり期待できません。ただ、抗コリン剤が無効で、プラス上乗せ効果として、この薬剤を併用してっていう可能性は、人によっては効果ある場合があります。あと、不整脈っていう、もちろんこの、アドレナリン状態なので可能性はあるんですが、頻拍が少し増えるっていうような症状を訴えられた場合はちょっと気をつけた方がいいかもしれません。僕はちょっと使っている経験もありませんが、そういう報告もないというわけではないようです。でその他ですね、使う薬としてはグラダロン、グラボキサード、これ安い薬ですけども、これ正直言うと何で効いてるのかよく分かってないお薬ですが、効果もその応援には効かないんですけども、例えば予防薬と大したことないんじゃないかなっていうような頻尿なんかには、副作用、効果も今一つですが、副作用はないので、1日3回まで出したりすることが、例えば膀胱炎の後ですね、治った後になんかまだむずむず変な感じがするとか、そういうような、不定収縮に近いような症状に僕らよく出すことがあります。あとは漢方ですね、五射腎気丸。っていうのが、うちの OAB。こういう五射腎気丸って骨盤内の血流を増加する方に働くらしいので、そういうのが有効かもしれません。あと、ここら辺はちょっと婦人科とのあれになりますが、エストロゲン製剤
自体がいくつもいますし、あとで少しお話しますけども、一部の三環系抗うつ薬が非常に有効な場合も。で続いてですね、続いて前立腺肥大症の話を、させていただきます。前立腺肥大症っていうのは、その前立腺が大きい、であと症状がですね、もしくは出にくいとかいう症状がある。そして実際、ここまではなかなか、外来ではできませんが、内科の外来ではできませんが、実際に狭くなっているという、この3つの3要素からできているということです。で、実際問題ですね、前立腺が大きいからイコール症状が悪いと限らないんですね。で実際これも加齢性変化でして、50代が 50%、70代が 70% ぐらい、もう組織的には前立腺肥大が進んできます。これはもう男性の生理的な加齢変化ということになります。どうしても嫌だって言ったら、やっぱりもう男性ホルモンを抑えるしかない。男性ホルモンに反応して増えていくわけなので。ただ、やっぱりその前立腺のがんが潜んでいる可能性がある、前立腺のがんに関しては午後またちょっとお話しさせていただきますが、除外した上で治療を開始するということです。これ僕らの外来であるグロフローといって、おしっこの勢いを調べる。なかなか人前でおしっこするのは難しいので、ドア閉めてやらせるんですけども、おしっこの勢いですね、を実際にこのスピードを測るという検査です。で、正常はですね、最初にドワーッと出て、はい。看護師さんが見てるわけですよ。いや、見てないです。隠れてます。出るとき教えてくださいとか言って。扉越しにあっちにいます。だからちょっと緊張される方も正直いると思います。はい。そうですね。後ろに立ってたらまず出ないんですよね。はい。じゃあ続きます。おしっこの勢い、正常がこうダーッと出て、その後スーッと来るんですけども、肥大症だと今日は頭打ちになるわけですね。要は出口でちょうどおしっこを邪魔するように、出口を邪魔するように、膀胱の出口を邪魔するように、この肥大が、前立腺が、こうちょっと台が抜けてます。肥大症があると、頭打ちになってしまうんですね。でさらにひどいとですね、もう相当お腹の力を借りないとおしっこは出ない状態になりますので、こういうふうな形になります。で、この一番のスピードが大体15以上っていうのが正常なんですけども、だんだん下がっていくと悪いと。でさらに残尿っていうのも、重症になればなるほど増えていくということになります。で、薬物のこれも辛いものを避けるとか本当に効果あるのかちょっと分かりませんけども、一般的にはそういうふうに言われています。あとあんまりこのさっきは我慢しろって今度は我慢しないっていうふうなんですけども、あと関心欲、言葉の血流を上げないというふうに言う方もやっぱりお酒飲んだりとか、あと鼻に効くですね、風邪薬を飲むとやっぱり尿閉になるって方は実際僕らの外来とかですねよく聞きますけども、お酒でなくなったとか大体こういう方がお酒でどうしてる、むくむみたいですね。前立腺自体がむくむみたいです。はい。だから結局利尿作用があって尿量が増えるのに下がむくむので結果的にさらに尿閉としては辛い状態になることが多いみたいです。で先ほどちょっと言いましたけどアルファ1遮断薬ですね、これをまず最初に使います。それ以外にこの 5α 還元酵素阻害剤、 PDF5 阻害剤、であとは植物性剤、漢方薬、この4つが薬物療法の主体ということになります。でもハルナール、フリーバス、ユリーフ、この3つがメインになると思うんですけども、どの薬もですね、実はこの薬飲むだけで実は夜間頻尿良くなるんですね。だいたい平均1回下がります。だからとにかく男の人で前立腺肥大症のある頻尿の方には特に夜間頻尿に関してはまずアルファブロッカーを使うということになります。でこのフリーバスっていうのが実はこれこのアルファ1の受容体にも A、B、D ってあるんですけども、多くは A をブロックするんですが、フリバスっていうのは D っていうのもブロックするので、これがその膀胱近くを少し落としますので、要はその膀胱刺激症状が少し強めの、頻尿なんかには、頻尿結構強い方には、ちょっとフリバスを使う方が多いです。1回50ミリですね。で、この中で一番おしっこの勢いを強く上げるっていうのは、実はユリーフになります。これはもう、最強のアルファ1ブロッカーということになります。ただ2回飲まなきゃ、他の薬剤は1日1回でもいいんですけども、こっちは1日2回飲まないといけないというのが弱点。あともう1点はですね、下痢なんですね。少し下痢になる方がいる。他の副作用でこれ下痢はないんですけども、ユリーフはちょっと下痢になりやすいという副作用がありますので、要注意ということになります。で、アルファブロッカーが飲んであれですね、あまり飲んでもあんまり効果ないっていう方の場合には、
それを足した上で、高コリンでは足していくという形になると思います。でまずまだアルファ1ブロックから話しますけども、アルファ1はどこにあるかって、まあ、こういうふうに分布しているわけですが、基本的に今言いましたようにアルファ 1A っていうのがこの前立腺と尿道のターゲットということになります。実は他の尿路上皮にもこれはあるんですけども、ただその最近やっぱり年齢上がってきますと白内障の手術とか局まで必要になりますけども、その時賛同しなきゃいけないんですが、このアルファ1ブロッカーを飲んでますと、この IFIS っていって受注交際筋調整下群というふうに賛同では効かないんで手術できなくなっちゃうんですね。ただこれ頻度不明なんですが、一定の数パーセント 1% 以下だと思うんですけども起こる可能性があるので、最近ではその眼科の手術とがある場合ですね、白内障の日帰り手術とかある場合には、事前にやめておく必要がある。これどの薬剤も一緒です。アルファブロッカーはがあります。であと起立性低血圧が大体、5% 前後、高齢者ではさらに多い可能性がありますので、まあ、一番いいのは最初始めるときはですね、減量できるように例えば春なんであれば 0.1 ミリの2錠出して、ちょっと立ちくらみするようだったら減らしてくださいとかいうように調節して出すという場合もありますし、まあ、時間かけられるんであれば最初は半分の量で始めて副作用なかったら上げるというふうにしていただいてもいいと思います。でユリーフは先ほども言いましたけども最強のアルファ1ブロッカーなんですが、要するに尿道の前立腺尿道が 広げすぎちゃいますから、精子が出なくなります。要は精子っていうのは三つ股になってて尿路に途中から精管が合流してくるわけですけども、あれは膀胱側の出口が閉まっているので前に射精できるんですが、結局ユリーフを飲んでると両側開いちゃいますから膀胱側に回っちゃうんですね。ということで、まあ、これは 17% 多い。だから精液量が減るよっていうのと、それは、まあ、お子さん作る予定がなければ心配ないと思うんですけども、というふうにお話をしておく必要があります。あと先ほど言いましたように 10% 程度下痢が生じますので、これも要注意ということになります。でこれが先ほど言ったアボルですね、デュタステリド。でこのアルファ版、これ何をしている、5アルファ還元酵素何をしているかっていうと、テストステロン、男性ホルモンをより活性が50倍から100倍強い、デヒドロテストステロンですね、DHT っていうように変換する酵素です。その DHT というのが非常にその男性ホルモンとしての効果を、強く発揮するわけですが、それをブロックすることによって前立腺を縮小、または低下しないということが期待されて使われるお薬です。でちょっと言いましたけど、プロペシアっていうのがそのいわゆる AGA に使うお薬ですね。男性型の髪の毛の減少の方に使うお薬になります。で適用はやっぱ 30cc ぐらいないとちょっと使ってはいけませんよということ で、まあ、自覚症状改善するアルファ1ブロッカー単独で改善しない場合で、前立腺が大きい場合にはこういうの併用ですね。特に尿閉のリスクは減りますから、僕らの感覚でいうと尿閉の経験があった前立腺肥大症の方にはこのお薬を使うということが多いです。で先ほどちょっと言いましたけども、前立腺がんのリスクが減ると言われたんですが、それは悪性度が低いがんだけで、悪性の高いがんっていうのはあんまり差がないって、むしろ多いっていうのがあったので、長期に飲むってことに関してはあんまりちょっとお勧めできないというふうになります。で、PSA ですね、午後お話ししますけども、前立腺特異抗原の採血、これ前立腺がんのスクリーニングに用いますけども、これが約半分に低下しますので、スクリーニングの時にも影響するということが分かっています。はい、すみません、アボルブを飲んで飲ませたい患者さんに、はい、その PSA を、まあ、半年1回とか1年1回をやりましょうねっていう最初から話しておいて、はい、これを切って何日目に測れば大丈夫ですか？あ、オフしてからですか？はい、1ヶ月ぐらい上げていただければ大丈夫だと。1ヶ月ぐらい、はいはいはい、足上がるはい、あとはですね、本当にもうこれ2倍っていうふうに考えて、その内服中でも出た数字を倍化して、それを普通の PSA の診断に当てはめるっていうふうにやってるっていうのもあります。飲みながらです。はい。例えばその PSA が 2.5 だったら、これは本来だったら5ぐらいだというふうに判断。あ、そういうのも。それがあります。はい。ありなんですね。ありです。はい。で次はザルティアですね。これ発売して1年以上経ちましたけども、これタダラフィルですね。いわゆる ED のお薬ですが、ED のお薬の中の大体投与量半分量ですね。で今、肺高血圧にとってますけど、肺高血圧は5倍量以上使うということになりますが、この5ミリ以上1個だけで、
NO が増えて平滑筋を弛緩させるということになります。で結果的には、まあ、ED にも少し効きますし、まあ、肺高血圧が合併しているかどうかはまた別ですけども、そういう方にも影響すると。で実際にはその尿道とか前立腺 の, その平滑筋も弛緩しますので、まあ、欧米ではもう早くから効果あるということで適用がされています。で、まあ、他 の, 有名なバイアグラとかデビトラとかですね、ED に使うお薬と比べて、半減期が長いというのが特徴になります。でタダラフィル単独でも、ハルナール同等の効果が得られて、まあ、日本ではあの上の B になってますけど、あのヨーロッパの医学会ではグレード A というか前立腺肥大症の治療においてですねというふうに言われています。ただあの有名ですけどもバイアグラとあの硝酸ニトロですね、ニトロ製剤を使いますと血圧が下がりすぎて欧米では死亡例がありますので、基本的にはその虚血性心疾患等で、ニトロ製剤使うような方にはちょっと使わない方がいいということになっています。であと最近はですね、これ自体は要はこのタダラフィル自体はその全身の血管をこう血管内皮にも影響しますので、なんか若返りの薬なんじゃないかっていうふうに、言われている先生もいらっしゃいます。これ狭心症にも使える可能性はあるんですか？あのニトロを再併用しなければですけども、基本的にはその可能性がいつあるかわからないので、うん、一般的には使用しない方がいいと思います、はい、もしその常用されててニトロを投与しなきゃいけない状況がもし起こりうるの可能性が高いので、はい、あの逆にあの ED であればその使う時しか飲みませんけど、うん、この前立腺肥大になっちゃうと毎日飲む形になっちゃいますので、うん、はい、その他ですね、あのエディブロスタとセルニルトンという、まあ、こう生薬みたいなやつですけども、を使ったりとか、あとあの最近だとハルンケアって売られてますけど、あれ中身、ハチミジオガンなんですけど、ハチミジオガン、あと先ほど言った五社人気ガンを使う場合もあります。あと最近あのよくテレビでノコギリ足エキスとかをやってるんですけど、これ確かに効く人はいるんですね。ただ作用不明ですし、結構高いみたいで、まあ、それを効く人はそれでもいいのかもしれませんが、ちょっとこれに関してはちょっとよくわかりません。でただ、やっぱり薬のでも治らない方っていうのがいて、そういう場合にはちょっとやっぱり躊躇しないといけない。普通は、軽尿道的に、内側から前立腺をこうえぐるっていうか、まあ、切り取るっていうですね、PURT とか、あと最近だとレーザー、オーレックスとか TVT って蒸散するやつもあるんですけど、それを使うということになります。で、次のページですけども、もうこれがね、非常に薬に全く抵抗しないタイプの典型例なんですけども、前立腺で普通、右用と左用しかないんですが、真ん中に中葉とか出てくる人がたまにいるんですね。これがそうなんですよ。中にキョロン、これはサジタールで見てますけども、あ、こっちは、あれ、横だ、横に見てますけども、これ、こっちに前線の右葉、左葉があって、真ん中にもう一個あるんですね。これがちょうど横から見ると、これ、便みたいになって押し込んでいくと邪魔しちゃうわけですね。これはですね、いくら薬飲んでもなかなか、まあ、少しは良くなりますけども、なかなか抵抗しないので、こういうやつだと逆にこの、中央だけ取ってあげればおしっこの出がもう劇的に改善しますので、まあ、こういうのはちょっと薬物療法抵抗性を示しますから、まあ、手術をお勧めした方がいいのかなと思っています、まあ、普通見たらもしかしたらがんじゃないかと思ってしまいますね。それであれば、で次ですけど、不眠と夜間頻尿に関係してどうかというと、まあ、これどっちが先かって正直よくわからないんですね。卵と鶏じゃないですけども、まあ、不眠だからトイレに行くのか、不眠で気になってしょうがないからトイレに行くのか、それももう頻尿がすごいから眠れないのか。で先ほども少し言いましたけども、寝るとともに ADH の分泌が減りますので、しかも睡眠浅くなりますから、で、まあ、機能的膀胱容量も睡眠振動にリンクしてますので、まあ、この寝れによってここら辺がちょっと下がるというところが一つ原因ということになります。でもちろん不眠がベースの場合の頻尿であれば、睡眠薬が効くような場合もありますけども、やっぱり簡単に出して転倒されて骨でも折られちゃいますと問題なので、まあ、ロデレクですね、まあ、ロデレクだとこれ膀胱容積を増加する。でこれ自体あんまり他のマイナトランキライダーと違ってふらつきが出ませんので、まあ、こういうのを使うというと、まあ、メラトニンのアゴニストということになりますけども、こういうのを使う場合があります。であとやっぱりそれ以外の背景として、まあ、老年期のうつだったり、あと肥満に伴う夜間睡眠無呼吸症候群ですねとかもやっぱり頻尿の原因になります。まあ、人によっては確かに夜間 CPAP やるようになっておしっこが起きなくなったという方も実際にいますので、まあ、こういうのもちょっと考えておく必要があります。
いや、先ほど少し言いましたけれども、酸化系の抗うつ薬が効く場合があるんですね。特にトリプタノールは僕らよく使うんですけども、これ容量としてはいっぱい飲むとうつ病の薬になっちゃいますが、10ミリぐらいだとちょうど子供の夜尿に使うぐらいのレベルなんですが、これ眠気出るんですよね。眠気が少し出るのと、あと抗コリン作用自体がありますので、睡眠深度が薄くて、ちょっとおしっこを2、3回、まあ、4、5回起きて、まあ、あと1、2回減ったら、トイレ楽でいいんだけどっていう方なんかによく使うお薬です。先生、はい、サスでなんで夜間頻尿が来るんですかね。膀胱血流の問題だと思います。あと睡眠深度が非常に浅いということになりますので、やっぱり CPAP つけた方がしっかり寝れるっていうところじゃないでしょうか。すいません、ボジョレムってあれ消化体かなんかに効くんですよね。そうです、はい。それに対して ADH って下垂体、そうですね。なんで効くんですか。これはね、これ文、この文読んだんですけども、まあ、これ結果論として構想を書いてあるだけなんで、その科学的メカニズムは分からないんですけども、おそらくその睡眠深度が深くなることによって間接的にっていうふうに。でも他の睡眠薬でもいいんですか。いいんですけど、高齢者の方が多いので、ふらつきとかで転倒するのはちょっと危険なのかなということで、今日はロゼレムをこれお勧めさせてもらいました。もちろんそれで副作用がなければ他の睡眠薬でもいいと思うんですけど、はい。その次ですね、尿失禁の話をします。尿失禁は複雑性尿失禁と先ほどから話している OAB に伴う失禁、あとそれは両方混ざっているパターンがあります。でそれ以外も尿閉に準じて溢れ出る、あと意外とよく聞く多いのが尿道内断尿というのがあります。であと持続性尿失禁でもこう先天的要素といろんなことがありますので、これはまあもう皮膚科専門というところ。で複圧性尿失禁は、まあ、典型的にはくしゃみ、咳とか不意の複圧の上昇にちょろっとしか漏れてしまうということですが、まあ、多いのはやっぱり閉経後の女性ということになります。これはやっぱりホルモンが減ることによって骨盤底筋の占める機能が落ちてしまうということが原因ですし、特に経産婦だとやっぱり子宮脱とか子宮脱に、というのもさらに合併してくることがあるので、こういうのがあった場合にはもうちょっと内服では治りませんから、それも除外していくと。で女性の尿道はどうなっているのかというと、ちょうど反目のに記されているようにですね、この子宮仙骨靭帯というのと、前恥骨側の子宮尿道靭帯という両側からこう支えられているという形になります。でここのちょうど尿、生殖角膜活躍筋ですね、直腸の活躍筋と尿道の活躍筋というのがあるという形になります。で老化するとこれが下がってきてしまうわけですね。だんだんこの支持組織が弱くなることによって低下していきます。それによって骨盤脱が起きやすくなったり、尿道と膀胱の角度が変わるっていうのが一つの失禁の原因と言われています。正常時はここの角度が、30度でここが90度ぐらいなんですけど、これが要は下垂してきますと角度が変化してくると、それによってよりおしっこは失禁しやすい形になるというふうに言われています。でこれ一番よくやるんですけども、まずは体操ですね。聞いたことがあるかもしれませんけども、骨盤底筋体操。これ実はいろんな方法があってですね、ただまあただ持続的に、要は肛門の外活躍筋、外肛門活躍筋と、いわゆるその尿道の活躍筋が、まあ、連続性があるということで、肛門の活躍筋を鍛えることで結果的に、尿道の活躍筋を締めましょうということなんですけども、まあ、いろんなやり方があって、まあ、普通この1を指導する方が多いんですけども、まあ、ちょっと2の方が効くのかなという感じもしますけど、まあ、まあ、もうご本人がまずやれるかどうかということが大事ですね。2ヶ月は続けないと効果は出ません。まあ、単位は好きな単位でいいので、どれでも、これ全部やってる人もいるんですけど、まあ、そこまで、やって治らないと相当重症だと思いますが、まあ、どれか自分の好きなやつを先ほどの要領でやっていただくという感じですね。ちょっと僕男性なのでなかなか完全にはちょっと表現できないんですけども、まあ、今大体パンフレットみたいなのが排尿障害を扱っているお薬のメーカーさんならこういうパンフレット持たれてますので、これこう僕絵描いたんですけど、頼めばもらえると思います。でお薬はあまりなくてですね、ベータ作動薬、要はこの 尿道の活躍を締める方向に働くスピロベントというお薬を出すと、まあ、これ喘息の薬ですよね、を出すということになります。でそれ以外になると最近のプロリンテープっていうのをその尿道と膣の間に通して引き上げることに、まあ、要するに引き下がってるのが湿気の原因なんで、それを上に引き上げるっていうような、尿道スリング手術っていうのをやる場合もあります。で
先ほどのその一流専用湿気、慢性尿閉、これだからおしっこ近い場合には必ずその先ほど最初に言いましたけど残尿の評価が大事だと言いましたけども、まあ、そういう時にたまに見つかってくる方で、ただそのいろんな原因で尿閉になるので、まあ、男だったら前立腺肥大を考えなきゃいけませんし、男性だとその末梢型の神経陰性膀胱、要は膀胱を弛緩してしまうタイプなんですね。あと女性だと子宮筋腫とかが膀胱を圧迫して後ろから圧迫して出なくなっちゃうということがありますので、まあ、それもエコーすればある程度分かるとは思います。あと、尿閉の原因の薬剤をチェックですね。もちろんそのアルコール、先ほど言いましたがアルコールを飲んだりとか、あと風邪薬の服用歴とかも大事だと思います。で一般的にまず水銀がなければですね、まあ、カテーテル、まあ、水銀があった場合はちょっともうちょっと水銀が治るまで入れたりとか、まあ、今後のことも考えていかなきゃいけないんですけども、水銀がない尿閉ではまずカテーテルを、まあ、4回入れろと。でアルファブロッカーを同時に内服させてその上で抜きましょうということになっています。で、カテーテルがばっかり抜けないかもってさ、まあ、70歳、まあ、こういうリスク因子が3つ以上あるとちょっと導入した時におしっこは1000以上、僕は今まで20年近くお医者さんやってて最高容量は2100って言われましたけども、尿閉です。まあ、1000以上はちょっとなかなかカテーテルフリーは難しいんじゃないかなというふうに思います。あと前立腺は50以上というのも再発しやすいというふうになっています。尿閉ですからもう入院ですよね。いや結構外来対応してます。もうバルーン入れて袋を下げて帰って後日また1週間後に来てねと言って、まあ泌尿器科なのでそういう対応してますけども、はい。次第バンドバッシュを打っていいんですか。いや、これは軽すぎて、そうですね、そうですね、申し訳ないです。はい、そうですね、一般的に小さな海洋のクリニックとかでも対応してますし、僕らがその外勤と言われるところでやってるような、その外来だけやってるようなところでも大体外来で対応してることが。どちらにしょう。僕は上市内とか田舎の方の外来こ東京ですから結構あれなんですけど。上市はね。はい。そうなんか、そうですね。はい。あ、上市でいらっしゃる。はい、外勤です。はい。じゃあ次行きます。上市大社ですか。感染、はい、感染。はい。カテーテルでいう感染はないんですか。1週間以内であればあんまり大きな感染。2週間以上だと 100% 感染します。はい。だとまあその最初の時に導入した時にここに導入した尿に細菌がいるかいないかが一番大事で、そこでまあ感染しているんであれば同時にやっぱり抗生物質を投与するというのが、いいと思います。で尿閉の原因薬ですけども、やっぱり抗コリン作用があるやつが尿閉の原因になりますので、こういうお薬ですね、まあ、先ほど言ったベシキアとかも入ってますけど、あります、まあ、そうですね。あとまあ咳を治める薬ですね。エドリン系の薬、まあ、抗うつ薬も、抗コリン剤の作用がありますので、上に行きたいと思います。すみません、はい、さっきの導入するときに感染しているかどうかでよって違うっていうんですけど、それは見た目ですか。いや、できたらテステップ等でチェックされた方がいいと思います。まあ、もう見て明らかに汚いっていう場合もありますし、特に慢性的にあった場合は導入して最後の方にカスみたいなのが出てきます。慢性的に感染している場合には膀胱内の分泌物とか増えますので、導尿の最後に白いカスが結構出てくると思うんですよ。そういうのがあった場合にはちょっと一応念のため抗生物質を併用された方が、もし検尿等をチェックできない場合はそうされた方がいいと思います。尿場合は出せたら出した方がいいと思います。はい、今最近午後のお話しますけども、やっぱりいろんな耐性菌が増えてますので、可能ならば尿路感染のときはやはり尿媒を取られた方がベストだと思います。で、まあ、残尿が多くてもう何回も繰り返すという場合にはもう自己導尿、または人によってはもう施設の人、あとはご家族にやってもらう場合もありますけども、まあ、1日2回とかですね、まあ、こうなっちゃうともう泌尿器科の方に、外来の方に紹介していかないと思います。で女性の場合にはアルファ1ブロッカーが、ね、もう前立腺肥大症に対してのアルファ1ブロッカーしかありませんので、よりあまりその選択性が下がるんですけども、残念の多い女性に関してはこのネグランチルを使う、このアルファ遮断薬ですけども、ただこれはやっぱり前立腺に使うアルファ1ブロッカーよりやっぱりタチクラミが、もともと高血圧に使う薬ですから、
血圧下がりますので、まあ、より起立性低血圧に要注意しながら、女性の場合にはでもアルバンブロッカーはこれしかないので、ブランチルを使うということになります。で、糖尿病とか、まあ、先ほど言いましたと末梢神経障害がある場合はですね、要は膀胱の筋肉自体が縮まないっていうことになりますので、そういう形に対しては、要はもうコリン作動ですね、膀胱を収縮させる方向に働く薬として、まあ、ベタコリン、まあ、粉薬ですけども、あとはまあこれ、重症筋無力症の薬ですけども、もう5ミリを1回と。昔は3、15ミリまでって書いてあったんですけど、5年、10年前ぐらいかな、コリン作動性クリーゼが出たっていうんで、で実際問題は、5ミリ飲んでも15ミリ飲んでも、ウグレチドが、効果にその排尿の方には効果に差がなかったという報告が出てからは、まあ、1回治療を取るだけです。まあ、一般的にはデサコリンは使いやすいと思います。で、先ほど言いました、意外とおじいさんのお話を聞いていると多いのが、この尿道残尿、排尿後の全部尿道ですね、この前の部分に尿道におしっこが残っちゃう。要は、おしっこ出す機能があるのは膀胱だけですから、排尿後に膀胱が空っぽになってもこの尿道に残ってしまう。で、要はパンツにしまった後にですね、タラタラタラと出てくるわけです。で、これを失禁という表現する方がいますので、それじゃないかどうかというのはちょっと確認した方がいいと思います。なんでそういうことになるかというと、若いうちはですね、この尿道自体がゴムのように伸展性が高いので、排尿の終末期に膀胱が空っぽになると奥からスーッと押し出すように自律的に尿道が縮んでいくんですね。それによって、もともとのコンプライアンスというか、膀胱の伸びたり縮んだりという力の影響なんですけども、それによって自然に排尿されて空っぽになるんですが、年齢が上がると、ゴムの力というか、伸びる力が、縮む力が弱くなってですね、どうしてもここに残ってしまうということがあります。で、これどうしたらいいかというと、一つはもうよく絞るじゃないですか、根元から。で、一つは、あとは、つばってした方がよりいいです。あとはもうアルファブロッカーを出して尿のスピード自体を上げると、もうこれしかありません。だこれに対する失禁に対して、もし毎日OAB だとか言って治療が始まっちゃうと大変なので、やっぱり一応その尿しまった後に漏れるのかどうかっていうところは確認された方がいいと思います。ジャイロが絞り出されるんですか？そうですね、はい、やりやすいというか、はい、どうしても立ってするとですね、チャック開けて少し上向きになるんですよね、尿道が。だからズボン完全に下ろしていただいて立っていただければ、立っても座っても同じだと思うんですけども、はい、じゃあ次ですね、はい、今度は排尿の管理の話をもう最後の方になりますのでさせていただきます。これ、まあ、正しい、まあ、ちょっと先生方のお話にもあれなんですけども、正しい持ち方って意外と難しくですね、これ中指と薬指で気筒を吸い上げながら、親指と素足指で外尿道を開いて入れるというのが正しいって言うんですけども、まあ、僕らなんかはもうそればっかりやってるんでなってますけど、まあ入ればどうでもいいんですが、ただ一点的に言ってないだけに言ってますと、摂取ですね、摂取をですね、普通摂取でこうペンホルダーの持ち方をするんですけど、この時だけはですね、ペンホルダーで持つと摂取先を外尿道を損傷しちゃう恐れがありますので、トングみたいにこう上から置いたら上から持って摂取をこう尿道口にこう水平に入れるようにっていうのが一つの、はい、水平、そうですね、バルーンは垂直ですけども、はい、この水平、地面の水平面に対して水平ということです。こうやって持った後ですね、こういう摂取をこういう方向で掴んで、こういうことです。ああ上から手はこうやって持ってるんですけど、摂取自体はこういう形になってこう入るって。上からどうしてもペンで持つと斜めになっちゃいますので、摂取がだから尿道を押し込むときに気づけちゃう恐れがあるんですね。すみません、等足ってよく言うんですけど、はい、解剖学的に言うと足足の方がまっすぐになるようなイメージがあるんですけど、それは今ちょっとお話を始めて、はいはい、まあ、女性の場合入りにくい場合には膣前壁に開いていることがありますので、そこかけてやるまではないですけども、まあ、大体前壁正中あたりを狙えば入ることが、だから女性によってはチーマンを使う場合も、普通チーマンっていうのは男用なんですけども、場合もあります。でこれですね、なぜ今ご質問ありましたけども、頭側に引っ張るのかって言いますと、これ横から見ると、尿道のこの括約筋の手前のキューブっていうところが少しこうたるんでるんですね。ここはたるんでるので、足側に引っ張りますと、ここのところに
ぶつかってしまうわけですね。でこれ無理にいくと財布直腸まで行っちゃいます、男だと。なので、まあ、そういう症例も実はたまにいるんですけど、あのそういう意味で上に陰茎を斜め上に引っ張ることでここのたるみを取るっていうのが上に引っ張るという理由です。はい、でこうやっぱ損傷しちゃうとその後やっぱり造影してちゃんと尿路確認しながらガイドワイヤーを入れてとかちょっと手間が大変なので、なるだけこう上に引っ張ってここのたるみを取るっていう意識ですね。あと入りにくい場合にはここの栄陰の部分から、まあ、ここに当たる部分を圧迫することによってそっちに行く道を抑えながら入れてあげると入りやすいということになります。で、あともう一個ですね、入れた後ずっと上に固定するのはなぜかって言いますと、要はこれ尿道っていうのは断面図で言うと陰茎界面体と尿道界面体に分かれるんですが、尿道界面体の特に下半分っていうのはもうすぐ皮膚なんですね。なので下に引っ張っていくと、まあ、血流低下が起きて、あとまあ感染もかぶったりして尿道の皮膚漏っていうのが起きやすくなります。上に引っ張りますと物理的な刺激はこっちがメインになる、上側がメインになりますから、こっち側はいろいろ組織が厚いのでこっちが穴開いちゃうってことはまずありませんのでっていうことが理由です。で実際よくこういうの見たことある方もいると思います。これはまあ本来のおちんちんですけども、まあ、ここはだんだんこうちゃんと適切に上に引っ張ってないとこういうところは海洋みたいになってどんどん避けていって、まあ言うとここら辺まで行っちゃう人もいるんですけど、そうするとちょっともうそこまで行っちゃうともう直せないですね。これでももう直せないんですけど、まあ、あの回復の見込みのある方であれば手術して直したことがありますけど、まあ一回直すなっちゃうと大変なので、まあここはちょっと注意しないといけないということになります。で大体まあ入りにくい人の場合は先ほども少し言いましたけども、男性の場合にはそのチーマン型って少し曲がってるやつを入れるとより入りやすくようになりますし、あと最初にですね、あの潤滑のゼリーを尿道にシリンジですって入れておくと道が広がって入りやすくなりますから、先ほどもちょっと言いましたけど、エイングを圧迫してあげたりとか、場合によっては直腸診しながらやって、カテーテルの進み具合を確認してやる場合もあります。ゼリーってのは、岸岡院ゼリーですか？岸岡院ゼリーを従来使ってたんですけども、あのやっぱり岸岡院ショックっていうのがありえますので、もう今は外来でも岸岡院ゼリーはほとんど使ってない、普通の、うちだと KY ゼリーっていうのを使ってますけども。KY ゼリー、はい、はい。KEY ですか？はい、KEY です、はい。それで中が一応滅菌されているゼリーがありまして、それを使っています。あれ大腸かぶれでも使えます、KY ゼリー。あ、そうですか、はい、ああ手術とかでも使うので多分結構使われているのかもしれません、うん、でですね、まあ、まあ何回やってもダメだからね、ちょっと泌尿器科にコンサルトをして、でも周りにいないっていうこともありえますので、それでもう尿液みたいにパンパンだっていう場合にはもう最悪あのもう中心静脈用のカテーテルを刺してっていう方もたまにいらっしゃいます。ちょうど膀胱の一押し上ぐらいエコーで当てて確認した上で直までまっすぐ立てば、もう膀胱行きますから、非常事態にはこういうことをやるっていう場合もありますが、まあ泌尿器科医がいるんであれば、まあ、他に検討等をする場合があります。で特にですね、あのゼリー入れた後あの経直腸超音波で見ながらですね入れると非常にカテーテルの進み具合も全て分かって意外と簡単に入れられるので、泌尿器科医はそういうことをやります。まあ、それでもダメなら造影しながらガイドワイヤーを使用してやります。で、まあ、交換はシリコン製またはシリコンコーティングが4週に1遍ですし、あと先ほど言いました2週間以上だともう尿路感染逼迫なので、いきませんが、もうバルーン留置症の方は多少、感染しても、熱が出なければ、対応する必要はありません、はい。で、あと水を使うことで蒸留水ですね、軽食を入れると結晶ができて抜けなくなってしまいますので、要注意です。で先ほど言いましたけど上に固定すると、で腎機能が正常であれば、しぶり尿しぶりですね、刺激症状が強い人は座薬が有効であります。で長期留置患者さんでよく閉塞するっていうのは、まあ、訪問看護とかにも入れてもいいですし、入院の方であれば、まあ、週2回とか3回、定期的な、膀胱洗浄をするとカテーテル閉塞率が高い。カテーテルの尿路感染だった場合は、はい、抜いた後しばらく置いた方がいいですか、やっぱすぐ入れちゃった方がいいですか、例えば5、6時間置くとか、そういう。いや、ないですね。その方がもう永遠というか、もうずっと長期的にバルーン管理を続けていく必要があるのか、そうでないかによって変わると思います。ずっとする場合は。ずっとする場合は、もうすぐ入れるからいいです、はいはい。ただ、お熱がある場合は、前立腺とか、腎臓に菌がついている可能性がありますので、並行して、最近あの、感染症の治療をする必要があると思います。うん、であとあの、よく見る、もうこれ最後のスライドになりますけども、よく、
だりとか、あのバルーンが紫色になる現象があるんですね、袋が。あれはあの病的状態じゃなくて、単にあのインドール酸性菌っていう、そのそういうある色素を作るタイプの常在菌がついただけなので、何の対応もする必要もありません。あれは単にビニールが青く変更しているだけですので、でまあ、大体よく慢性的に便秘のある方がなりやすいというふうに言われています。あともう一件ちょっと絵を示せなかったんですけど、ギブキャップって言って、あのさすがに袋をずっと下げてると、特に ADL がまだ歩けるような人ですねの場合にはちょっとかわいそうなので、膀胱容量がある程度ある方の場合にはもうバルーンの先にこうマグネット式の開閉するキャップがありますので、そういうのを利用してやってる。特に自己導入はできない、もうやっぱり年齢上がると手が震えたりとかなかなかできない方もいらっしゃいますので、まあ、その自己導入とそのバッグをつけっぱなしの、カテーテル留置のちょっと間みたいな感じのイメージで、こういうギブキャップというのを使う患者さんもいらっしゃいます。しかしインドール酸性菌というのは常在菌にいるんですか？あります、はい、その割合が多いということで、はいはい、で便秘の人は何でやっぱりウロビルと関係あるんですか？そうです、はい、それがあると出てくる。そうです、はい、だから全員がなるわけじゃないんですよね。そうですね。でかつて便秘になったからといってなるわけでもないんです、うん、ただやっぱり一定の頻度を長期流出される方には出てくる現象で、結構ご家族が驚かれたりするので、まあ、それはあのそういう菌がたまたまついてるだけで心配がないっていうご説明を。インドルって大便の中にいるやつですよね。はい、スカトールインドル。そうです、はい、じゃあ、僕は以上になります。はい、ありがとうございました。はい、長時間にわたりありがとうございました。はい、それではご質問をお受けいたします。すいません、あ、ちょっと、はい、留置カテーテルを入れて、あの脇漏れをする場合があると思うんですが、はいはい、その対策はどのようですか？脇漏れの時にご本人が尿意があるかないかです。刺激感が強い方の場合には、よく使うのは、先ほどから言ってましたけど C 繊維っていうのを刺激落とすためにルボックスとか SSRI が有効な場合があります。あとはあの痛みも一緒にあるんであればもう N 制度の痛み止めを使うということで、膀胱近くの過敏が少し強く残っててという場合には先ほど言った SSRI が効きます。ボックスとかもう一度入れ替えるとかというなんですけど、やっぱりそういう方って入れ替えてもまた、やっぱただその漏れてる原因がカテーテルの閉塞って可能性もありますので、うん、カテーテルの閉塞があるんであれば入れ替える。あのバルーンを 10cc 入れますけど20にするとか、それだからカテーテル太くするとか、そういうのはどうなんですか？あの僕らの考え方からすると、漏れてても出た方がいいんで、かえってその漏れが出ないせいでうまくおしっこは出ないで中の圧力が上がって腎臓に菌が回ったりするのが恐ろしいので、まあ介護者の方が大変だってことであれば、その症候を抑えるためだけに抗コリン剤を使ってみたりとかいうことはありえますが、それでもやっぱりそのカテーテルが閉塞しないっていうことが一番確認すべきことだと思います。はい、ありがとうございました。すいません、はい、あの N 制度って夜間尿量なんで減るんですか？すいません、ちょっと分かんないんですけど、はいはいはい、N 制度はなんで夜間尿量減らすんですか？あ、腎血流が減るから。あ、そちら、はい、だからそれをしちゃうとやっぱり二次的にやっぱりあの心不全悪化する恐れが、それからあともう一つすいません、あの脊髄損傷で、はい、あの膀胱の収縮は要するにその線髄の中核でやってるから行われるけど、脳のからの刺激で尿路が閉鎖しちゃうからってことでしたよね、はい、あの要するに通常はあの脳の刺激がなくても膀胱は縮もうとしてるわけですよね、潜在反射何もなければ。そうです、ね、で脳の方でそれ開いて出してるということになると思うんですけど、はいはい、分かりました、ありがとうございました。夜間頻尿についてなんですが、はい、あのちょっと認知症っていうと泌尿器科の部分なのかどうかって難しいところあると思うんですが、認知症の方が夜間本当に頻尿になるときが、でそれはまあ認知症の症状の一部と考えなきゃいけないことは思うんですが、泌尿器科の先生の立場からはいかがでしょうか？コメントいただければと思います。一つはまあ先ほども言いました残尿です。尿路感染とかない場合、はいはいはい、まず残尿が本当にないのかどうかっていうのと、その1回から尿量がどれぐらい出てるのか、大体その認知症で頻尿のパターンの場合はトイレに行ってみたけど出てないとかいう方が多いので、そうなるとやっぱりその膀胱の刺激感を落とすようなお薬、先ほどもちょっと言いましたけどあのルボックスみたいなお薬が有効な場合もありますし、夜のその睡眠頻度を増やすために少し場合のお薬をいじられた方がいいかもしれないと僕は思います。ありがとうございます。すいません、
あの尿知塩差は自分のところでやれないとダメなんですよね、保健所は。そうですね、多分時間的な問題があるので、うん、あと昔の先生ですと、僕も医者になった当時やってましたけど、妊娠して巻いてみてっていうのが確かに、まあ、白血球ぐらいであれば非常に簡単に分かる、うん、まあ、先生とは、まあ、まあ、中央があるので簡単に入れますので、うん、あと、まあ、私はなんか膀胱がんなんていうのはスコープで見たりするのかなと思ってましたけども、スコープで見なくて。いや、もちろんスコープで見ます。あ、スコープで見るんですか。基本はスコープで診断です。もう携帯的に診断がつきますので。ああ、ただそのある程度大きいものであれば超音波でも分かるという話です。ああ、はい、ただやっぱり膀胱鏡ってちょっと想像されてみると分かると思うんですけど、そんなに気持ちいい検査じゃないというか、まあ痛い検査に近い。痛いんですか。はい、やっぱり麻酔しませんので。え、痛いの。はい、まあ、軟性鏡って今柔らかいんで入れるんですけども、尿道のゼリー程度ですので、全く苦痛がないかというと多分嘘になると思う。岸の会にゼリー、それこそやってもらいたいですね。そうですね。やらないんですか。はい、はい、だからもうか、まあ、柔らかい内視鏡を使いますから、まあ、導尿するときにいちいち麻酔しませんよね。それと同じ感覚でやるんですが、やっぱり一般の人にしてみたらやっぱり苦痛がすごい強いと思います。なのであんまり最初から何でもかんでも膀胱鏡をやってしまうと、もうじゃあでも初期のものは膀胱鏡の方がいいんですね。そうですね。なのでやはり血尿とかやっぱりその細胞診、午後にも言いますけども、そういう症候性のものだったり悪性の可能性が少しでもあるんであれば、やはりためらわずに膀胱鏡をされたした方がいいので、尿管の方で見るということですね。あとやっぱり女性はなんていうか、ウロの方に行くよりもギネの方に行きたくなるんじゃないかなと思うんですけども、はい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 、やっぱりそれやっぱり まずいんですか。いいと思います。先ほど言いましたけど、子宮脱とかが結構の頻度いらっしゃるので、そっちがないのかどうか見てもらった方が僕らとしては、はいはい、場合によってはその更年期に関連した女性ホルモン低下が OAB の原因になったりすることもありますので、だからまあそこら辺の強化をされた上で、それでもダメだというので、うちに泌尿科の方に来た方がまあいいかもしれません。画像検査は午後からでもやるんですか。わかりました。画像検査みたいなのは午後にあるんですか。画像検査というか、血尿の話の中で膀胱の話とか。あとですね、はい、例えば、MR とかね、はい、私は整形外科なんですけども、はいはい、そうするとたくさんこう、MR 取ったりするわけなんですよ。で、たまには腎臓のがん、違う初期のがんを見つけたりしたことあったんですけども、はい、それもポコッとなんか外側にポコッとあったやつね、まあ、しばらくウロの先生がまあすぐやらないんですね。初期支援、まあ、今だって外側に飛び出してるやつは多分腎臓を残すために腫瘍だけ内視鏡で取ります。はい、だからその大きさだと年齢ですよね。その何歳かっていうのも大事だと思いますし、80歳90歳だったらもしかしたらそのがん自体が寿命に影響しない可能性もありますし、少し置いてからっていうのもやっぱり老年期のがんというのはやっぱりそういうところも配慮しないといけないと思うんですけど、MR 結構役立ちますか。 MRI 病悪性の診断等ではやっぱり造影剤なくても、はい、あ、そうですか。あとはまあペットですよね。造影剤なくても結構役立ちますか。造影剤なくても MRI ですか、ええ、MRI は造影剤あんまり使わないですね。あ、そうですか。膀胱の浸潤度をどうしても知りたいっていう時に、ガドリウム使う場合がありますけど、あ、そうですか。ガドリウムはあんまり副作用もありますので、特に腎機能は微妙な場合は使えませんから。で、それは T1 とか T2 ですか。T1、T2、大体まあ電離性が一番よく画像診断で使うんですけども、脂肪抑制かまたは T2 かですかね。腎臓はどうなんですか。腎臓はですね、実を言うとその腎臓自体はその脂肪成分がどうか、要するに良性なのかどうかを見極めるためにやることが多いので、まあ、要はその脂肪成分が多いと良性の可能性があるんですね、ほとんど9割方がんなんですけども。じゃあ脂肪抑制させてやるっていうようですね。わかりました。すみません、3つあります。はい、ちょっと聞き逃したんですけど、小児の
卵尿量の計算の仕方ってさっき、あ、はいはい、あの膀胱の容量ですね、はい、年齢プラス、括弧して年齢プラス2、年齢プラス2ですね、はい、あ、年齢プラス2かける25です、年齢プラス2を25倍する、そうです、はい、ありがとうございます。そうすると8歳だと10かける25で250ってことです、ね、はい、ありがとうございます。あとよくあの3歳とか4歳ぐらいの子供さんでですね、はい、頻尿みたいな、膀胱炎じゃなくてね、しょっちゅうもう、はいはい、頻尿みたいになって、それこそ10分とか20分に1回トイレ行くような状態になっ て,、はい、なってですね、心因性膀胱かなと思って、はい、もうちょっとほっと、あまり気にしないでほっといてって言ったら、大体治る、そうです、しなし治っちゃうんですけど、はいはい、実はそれは、あの、OAB なんですか。ですね、まあ、症候だけで言うと OAB って診断になってしまいますが、その実際治療介入できる自覚症状がはっきり分かるのは学童異常なの で, でその心因性頻尿の原因の OAB ってことになります。薬はあの長引いても薬は出さないんですか。僕も出さないですね、はい、そのうち治っちゃう、まあ、その時にそのなんか環境の変化がなかったかとか、そこらの背景をまず確認した上でということに、ありがとうございます。 あとすいません、あの今から申し訳ありません、あの前立腺肥大症の診断というのは結局、はい、症状から判断、そうですね、はい、大きいからといって前立腺肥大、肥大はありますけど、はい、肥大症とは言えないです。そうです。そしてその時前立腺がんじゃないかどうかというのは PSA で除外したら、はい、それで問題ない、まあ、絶対とは言えませんけど、非常に少ない確率で PSA が上がらないがんもありますので絶対とは言いませんが、その場合にはですね、エコーで前立腺が肥大症になります。左右対称で綺麗な前立腺なのに PSA が低ければ、まずそれはもう肥大症だけで間違いない。 ありがとうございます、はい、あとすみません、26ページの、尿比重と尿浸透圧の計算方法って、あ、はいはいはい、はい、ちょっと聞き逃したんですけど、ああすみません、あの 1.0 あの下の一番下の2桁15を30倍するっていうだけです。下の2桁、はい、だから15なので30倍すると150ぐらいになると思うんですけど、まあ、これは大体概算法、まあ、いくつか方法あるんですけど、僕がよく使っている概算法です。ありがとうございました。他にございませんでしょうか。尿タンパクプラスで尿、あの血尿がプラスの場合は頻尿かじゃなくて腎臓がないかですか。あの状況に、それまた5号で話が出てくるんですけども、あのどっちの可能性もあると思います。血尿量が多いとタンパクもプラスになるので、例えば血尿1プラでタンパク3プラだったらもう間違いなく腎臓内科に行かれた方がいいです。例えば血尿3プラでタンパク1プラだったら、それは血尿がメインですので、場合によっては腎炎化の可能性が高い、まあ、簡単に言ってですけども、はい、あとあすみません、メンスの場合は、でもメンスの場合は尿タンパクは、まあ、まあ、プラスだったならばやっぱりそれはプラスなんですか。まあ、プラマイとかプラス1ぐらい出る方もいらっしゃる。プラマイとかプラスになっちゃうこともある。はい、何以上ってはまず病的ですよ。2だったら病的、はいはい、2だったらグラムクレアチンで何ミリくらいですか。結構幅があるんですよね。それちょっとまた午後お話しさせていただくんですけども、はいはい、すみません、はい、はい、さっきがんだったら前立腺が肥大ですか、非対称って言われました。大きい上に形がかなり、要するにその PSA 上がらないで悪くなるタイプっていうのは結構進みが早いので、もう明らかに形態的に異常してることが多いです。はい、絶対じゃないですけど、もし直腸診でやれば一発で終わります。はい、だから検診にやっぱり PSA と直腸診でやっぱり両方やるっていうのはそういう意味なんですよ。よろしいですか。はいはい、前立腺肥大で長期に留置カテーテルを入れてる方がいまして、はい、泌尿器科に、まあ、紹介してカテーテルを抜いてほしいと。その手術をして抜くという方法はどうなんですか。手術をして、あんまり手術を積極的にしていただけないような感じがあるんですけども、結局その膀胱の蛇口だけ直しても膀胱の機能が悪かったら結果的には手術しても治らないんですよね、排尿異常自体が。だから結局僕らがその前立腺の手術をする大前提は膀胱機能が正常であるってことになります。だから膀胱を例えば長期留置されてますと膀胱萎縮がかなり進みますので、
もしどうしても手術ってなったら前立の手術じゃなくて全失禁にする手術になります。やっぱり括約筋を切っちゃいます、内側から。ただ脊髄損傷なんかの人でおむつ管理にした方がいいっていう人の場合にはそういう手術をやられる施設もあります。なるほど、はい、だから普通 のいわゆる前立腺だけ治しても多分解決にならない、うん、カテーテルは取れないっていうわけですね。そうですね。だからどうしてもやるんだったら今言ったような一部のリハビリ施設ではそういうことをやってて、はい、何かカテーテルを取る方法がないのかなっていつも思いますけど、はい、今は方法ないと。そうですね。あ、そうですか、はいはい、でもやるならその手術になると思うんですけど、あの関さんの場合はおむつ管理の方がむしろいいんですか。いや、症状に要はカテーテル入ってる限り病院に通わなきゃいけないので、だからコンドーム型の尿周期を使っておむつ管理っていうかバルーンではなく外側にかぶせるタイプの尿周期を使うと、まあ、そのかぶれとかできませんから、はいはい、そうやってる施設もあります、うん、あ先生そしたらさっきそれはカメラの向こうのネットでこうされてる先生からの質問でございまして、読み上げていただいた上でお答えくださいませ。ポラキス、ネオキシスは認知機能に影響すると聞いていますが、天文院先生のほうどれほど留意しておりますかということですが、まあ、ネオキシテープは正直もうポラキス以外は認知機能に関してはあんまり、出ませんので、正直言うとあまり気にしてません。ただ、まあ、何かあった場合にはそういう可能性は常に考えている必要はあると思います。で2つ目がですね、排尿障害でバルーンを流出されている方にベサコリンを入れておく必要はありますかと書いてありますが、入れておく必要はないです。ただ、バルーンを爆破する場合には、やっぱりもし膀胱の縮む力が弱いタイプの排尿障害であれば、ベサコリンとアルファブロッカーを追加して、バルーン爆破をトライするという形になると思います。で次です、男性で頻尿の場合、前立腺肥大症のように尿が出にくい症状なく、排尿エコーレガーにも少ない場合でも、まずはアルファブロッカーを使うのが無難かどうかということですが、明らかにその前立腺肥大の症状がなく残尿もなければ、さっきで言った図で言いますと、前立腺肥大のない男性の OAB ということになりますので、最初から抗コリン剤という形でいいと思います。で最後の質問です、直腸脱で、肛門輪収縮術を施行した女性に老人膣から膀胱瘤が認められ肛門の手術後肛門輪の緊張が良いんですが、排便で力が入れにくくやや排便などの訴えがあります。膀胱瘤などの、骨盤臓器が影響しているのでしょうか。骨盤臓器脱の手術は婦人科、泌尿器科どちらが専門でしょうか、限られた病院でしょうかということですが、おそらく、やっぱりその圧力が逃げてしまいますので膀胱瘤が、排便困難に関係しているのではないかと思われます。で正直ですね、骨盤臓器脱の手術はやっている施設が非常に限られてまして、うちの関連病院でも2個ぐらいですね、やっている場所ある程度専門があります。で泌尿科でやっているところもありますが、婦人科でやられているところが、まあ、全国的に見ると多いように思います。はい、以上です。ありがとうございました。